今空茜様の予想では、ここから4月1日にかけて、激動の展開になるかもしれないそうです。ガチなのですか？今空茜様のツイートから引用します。ここから4月1日にかけて、激動になると思うの。明日3月29日から4月1あたりにかけて、マジでコラボ、都庁、ゆり子、共産党がキーパーソンである俺を放置して、すげえイベントを起こすと思いますよ。1.5 倍速くんも、警察に言いつけたからな、で終わりみたいだし、明日起きるであろうコラボでもイベントに待機しましょう。もう十分堪能したよ。2週連続で特大イベント起こされると、こっちの体が持ちませんよ。こっちの事情も考えてよ。わがまま。でもというのは、3月29日の19時から、バスカフェの開催を求めた、都庁前抗議デモが呼びかけられています。現在ツイッター上でも、このデモに関する投稿が多数なされていて、デモの主催は、コラボのバスカフェ開催を求める市民有志の会です。何これ、支える会の亜種ですか？弱そう。絶対弱い。支える会の時も一応コラボ側のスタンスとしては、市民が立ち上げてくれた、と公式サイトに書いてましたね。支える会のツイッターの文体が、某弁護士とそっくりなように、この市民有志の会とやらも放っておけばいずれボロを出すんじゃないでしょうか。市民有志の会にどんなメンバーがいるのか気になりますね。また賛同者リスト公開してくれメンス。ペーパーハウスくんのツイートから引用します。新しく誕生した、コラボのバスカフェ開催を求める市民有志の会、この団体名で注目すべきは、日付が入ってない点です。つまり3月2229日のバスカフェ開催が不可能なのは織り込み済みで、今後の都への抗議活動を目的として結成された団体の可能性があります。確かに市民有志の会は、〇〇日のバスカフェを開催しろとは言ってないんですよね。さすがに東京都に抗議したからといって、直ちにバスカフェの開催が認められることは考えにくいですから、なんかよくわかりませんね。共産党と強いつながりがある二刀夢の様と、東京都のプロレスだという風にも解釈できますし、とりあえず東京都としては、表向きは遺憾の意を表明しています。暇空茜様がツイッターに投下した公文書から引用します。このアウトリーチ支援について、当該地での支援活動には、落ち着いて安心できる環境が整わず、若年女性への効果的な支援活動の実施が難しいことから、3月22日の事業実施にあたっては、別の効果的な方法を検討し、協議いただくようお願いしていたところです。しかしながら、既団体からは別の方法の協議はいただけないまま、22日当日に団体の代表も参加し、また当該事業で使用しているバスも乗り入れて、抗議活動が都庁舎前で行われました。このことは委託事業の効果的な実施に資するものではなく、遺憾です。また先日期団体から3月29日の事業実施、バスカフェに向けた安全対策などについて、ご説明がありましたが、現状では事業を実施した場合、混乱が生じる可能性が払拭できず、トラブルの発生が懸念される環境において、若年女性への支援活動を効果的に行うことは難しいと考えます。このため別の効果的な方法について、事前策も含めて検討し、都にご協議いただくよう改めてお願いします。はい、というわけでコラボは東京都から遺憾の意を表明され、3月29日今日のバスカフェ開催については効果的に行うことは難しいと言われてしまっています。これはどう解釈すれば良いのでしょうか？実質的な中止要請と捉えても良いのでしょうか？ストレートに中止要請を出すと女性を盾にしてきますから、オブラートに包んでいっているのかもしれませんね。というわけで令和のネオ童話に対抗する場合は、ストレートに言うのではなく、オブラートに包んで相手が反論しにくいような形で伝えるのが良いですね。今日19時からのデモに注目が集まっていますが、現地配信する人がいないと寂しい感じになりそう。最後までご視聴ありがとうございました。暇空茜様が、なんと警察に言いつけられてしまったそうです。事情を知っていると大体お察しだと思うんですが、そうです。またあの堀口くんの仕業です。親の金で飛行機に乗って、機内食の写真をパシャパシャ撮って、飛行機乗りまくってごめん、と言い出す男、堀口秀俊くんです。その堀口くんが昨日、こんなツイートをされていました。暇空茜こと水原清明氏による誹謗中傷や、同志を支持するユーザーからの嫌がらせ行為による被害は、すでに警視庁の担当者に相談しています。念のためお知らせしておきますね。これ以上の深追いは、今後の刑事処分や、損害賠償請求に支障をきたす恐れがあるため、慎重に対応します。何がしたいんだ一体、まあ違法行為がもしあるならば、警察に通報すれば良いと思いますけど、堀口様はなぜか警察に送ったメールを、黒塗りだらけで公開しているんですよね。こういった被害を相談するときって、普通はメールではなく警察署に行って、いろいろ話を聞く感じなんですけれども、意識高い系の間では、警察署に相談に行かず、メールで相談するのが流行っているのでしょうか。確かにその方が手間が省けて合理的ではあります。しかし堀口様は、スペースから逃亡し続けているにもかかわらず、なぜか暇空茜様にロンドンに来い、みたいなことをおっしゃっています。どう考えてもわざわざ直接会うよりも、スペースでリモート対談した方が合理的なんですけど、合理的なのかそうじゃないのか、これもうわかんねえな。暇空茜様のツイートから引用します。
します。 1.5 倍速くんがメールで通報するの笑うけど、警察って基本動いてる時間帯に電話か直接行かないと動いてくれないよね。こういうところでも常識知らずだなぁと。新規の事件で捜査とか頼むなら最低限電話で予告して被害届出すかは置いといても、対面で本人確認して説明しないと聞いてくれないのが警察だと思う。俺は警察の人に予算上げてほしいと思う。コラボでもに対応させられたり、 1.5 倍速スピーチの対応させられたりかわいそう。堀口様は YouTube に動画投稿をしており、その動画はなぜか 1.5 倍速ぐらいで話す速度を調整していました。早口の方が有能っぽく見えるからですかね。で 1.5 倍速を暇空あかね様から煽られても、堀口様は 1.5 倍の件に関しては反論しませんでした。そのため暇空あかね様は、堀口は 1.5 倍速が一番効いているのではないかという見立てで怒涛の 1.5 倍いじりを繰り広げています。ライティングをいじるだけでは飽き足らず、話す速度まで調整するとは、そんな肩肘張ってもしょうがないと思うんですけどね。もっと気楽に行きましょうよ堀口様。堀口様の闇深いツイートを紹介します。4年前に男子湯の店舗を訪れたら、担当者に日本が勝ちましたねと言われて何のことかと思っていたら、サッカーダブルハイを見ていないんですかと、フットボールの試合を見ていて当然かのように驚かれ、挙句の果てに興味ないなんて非国民ですねと責められたことがありました。以前は私も男子湯のスーツを買っていたものの、途中から慣れ合いも相まって担当者の態度が高圧的になりました。ご自宅の 4K 液晶テレビ、他家電、家具やご家族が使うアイソップの日用品まで繰り返し買わされたり、私の自宅にあったラップトップ PC を無理やり接収されたりするようになりました。アイソップの製品を無理やり買わされた時のレシートです。家具家電や日用品の購入を拒否したらいつもはと睨めつけられて恫喝されました。ペナルティだと意味不明な理由で買わされる時もありました。ボクシングで活躍した経験が醸し出す雰囲気は怖くとても断れませんでした。半年1回の VIC 重要顧客向けイベントやトランクショー、それぞれ半年に1回では勝手に高額な予算を設定されて購入を強要されました。また担当者との旅行では風俗代を払わされたこともありました。担当者のおかげでスタイリングも向上したし、感謝しているものの、それでも恫喝は腹立たしいものです。何これ、いやいやいや、これ一体にどういうことですか。もし本当なら完全に警察案件ですよ。堀口様、ツイッターでレスバしてないで、今すぐ警察に行かれることをお勧めします。あーでもあれか、堀口様は多忙のみですからね。10分ぐらいのスペースの予定調整にも、苦労するレベルで忙しいので、警察署に行く時間はないかもしれません。どうか彼を許してあげてください。最後までご視聴ありがとうございました。今回は、気になる記事があったので、引用しつつ話していきたいと思います。今回紹介するのはフラッシュの記事です。記事タイトルは以下の通りです。大久保公園に急増する Z 世代、立ちんぼ女子の本音、父は会社経営者、支援団体がうざい、おとり捜査ひどい。新宿歌舞伎町新東宝ビル横の広場の北にある大久保公園では、バイマル相手を探す女性の立ちんぼが路上にいるそうです。12月某日の午後9時に記者が取材に行くと、マスク姿の20代前後の女性が数人間隔を空けて立っていたそうです。で、記者はその女性たちに取材をしました。随分行動力ありますね。記事では女性の話が掲載されているのですが、かなり長いので一部だけ紹介します。相場は1回1万円から2万円といったところらしいです。時間にしてだいたい1回40から60分ぐらいなので、時給1から2万円といったところでしょうか。下手な店で働くより効率的に稼げそうではあります。いやーでも私は知らない男に抱かれるのはきついかな。知らない美少女にだったら抱かれても良いですけど、まあでも自分で売りたくて売ってるなら何も問題はないんじゃないでしょうか。こういうその場限りの関係で手渡しでお金を渡す場合って、脱税の温床になりがちですよね。バイマルで受け取った報酬は無申告の人も結構いるのではないでしょうか。私としては税金をきっちり納めているなら特に文句を言うつもりは一切ありません。気になった話が一つあって、最近 YouTuber が冷やかしで来るらしくて、そういうのがマジ迷惑ということだそうです。ニュースとかコラボ関連とかで注目されて面白半分で来る人も結構多そうですよね。ほんと YouTuber ってろくなやついねえな。ブーメラン発言、人によっては1日で3から4人相手するので、1日で3から6万ぐらい稼ぐ人もいるとか。確かにそれは真面目に昼の仕事をするのがバカバカしくなるのもわからなくはないかも。同記事から引用します。マル都内在住の30歳、無職、21歳の時からここにいます。土日関係なくほぼ毎日、時間は17時から24時くらいまで。家はこの近くに住んでいる友人のところに居候しています。12月は犯罪防止月間で取り締まりが厳しくて、先週末も4人ほど逮捕されたみたい。歌舞伎町は情報が回るのが早いから、今は警戒してここに来ていない女の子や男性客も多いと思います。食料はこれ1本、昼間は寝ています。稼ぎは1日平均1万円、良ければ2万円、悪いと5000円の日もあります。全て生活費として使っています。最近は未成年の円丸防止を訴える団体がホテルまでついてきて、カップルを引き離す動画を撮ってアップしている。きっしょ、マジでそんなことしてる団体あるんですか。この方は他の職業は考えられないということで、セッマルス依存症なので、毎日楽しく仕事ができて幸せとのことです。共産党と強いつながりがある二刀流夢の様は、こういう人にもあなたは被害者ですとか言って変なことを吹き込むんでしょうか。あと個人的に気になったのは、21歳レストラン店員の女性がバイマルで得たお金をホストに継ぎ込んでいるケースです。相場は大
体1回 1.5 万円ほどで、私は1日6万円稼いでいます。そのお金をホストクラブで使って帰ります。あっという間になくなっちゃう。ここに立っているのも、ホストの担当にお金を使いたいから、ホストクラブに初めて行くようになったのは19歳。よく行くようになったのは担当ができてから、3月に担当が昇格祝いでシャンパンタワーをやるので、300万用意しなくちゃいけない。嫌な客がいてもめげずに頑張る。用意できなかったら最悪。消費者金融でどうにかするつもりはら、辛いけど担当のためだったら頑張れる。担当は同い年で、彼の前だと自分が素でいられるから好き。人生終わってんな、お前な、シーラス。皆様だいぶ悪辣だと思いませんか。これ困難女性支援法とかいう公金中中スキームを作る前にホストを規制するべきではないでしょうか。私の感覚からすれば、買っている男性よりもホストの方がよっぽど女性からえげつない搾取をしているように見えます。最後までご視聴ありがとうございました。共産党と強いつながりがある二等夢の様、もうやめてください。共産党と強いつながりがある二等夢の様は3月28日、ツイッターで長文のお気持ち表明をなさいました。夢のが定期的に白紙の長文でお気持ち表明するのは、いつもの光景なので、珍しくもなんともないんですが、今回はちょっと様子が違います。今回は怪文書の文字数がめちゃくちゃ多いんですよ。これを見てみろよ。これ、見切れてて全部見えていませんが、まだ下に続いていますからね。しかも全部で3つのツイートがあり、これはその1つ目です。なのでこれで全体の4分の1ぐらいでしょうか。頭おかしなるで、はっきり言って読むだけでもきついのですが、やはりコラボウォッチャーとしては、全文読んだ上で動画でこすらなければなりません。というわけでこれから私と一緒に、動画で読んでいきましょう。くよー。というわけで早速夢ののツイートから引用します。3月22日のバスカフェが東京都からの中止要請によって開催できなかった後も、私たちは3月29日の開催を求めていました。しかし今日18時過ぎ、東京都より明日のバスカフェは開催させない、休止するとの連絡がありました。とても残念です。まああれだけ活動家がわんさか集まって行動でバトルが開催されていたら、東京都としても表向きは認めるわけにもいかないでしょう。苦情も結構来ているでしょうし、ちなみにコロアキ様は出席したとかどうとかでやたら騒がれていますけど、某所の電車内でコロアキ様が発見されたそうです。一応サングラスかけてましたけど、コロアキ様ってもろに丸分かりでしたからね。あれでもし変装したつもりになっているのなら論外です。今日も新宿歌舞伎町の街には、家に帰れずお金もなく体を売るしかない、そう思い込まされて過ごしている少女たちがたくさんいます。出た、被害者渋さ。これはあくまで一般論ですが、困難女性が存在しなければ商売が成り立たない人がごく一部いますからね。困難女性が存在すること自体が問題なのであって、理想は困難女性がいない社会を作ることでしょ。ならなぜホストを規制しないんでしょうか。困難女性を救うことで利益が得られるようになると、そこに利権が生まれてやりたい放題になります。っていうか今そうなりかけてるじゃないですか。これまでバスカフェではそうした少女たちに出会い、つながる活動を続けてきました。バスカフェの妨害が深刻化してからも、一晩で50人ほどが利用する日もあるなど、活動の意義や必要性についてもお伝えし続けてきましたが、少女たちを見捨てるような判断をとても残念に思います。50人っていうのは、コラボの株をばらまいて人を集めた時の人数です。なぜか偶然上振れた時の数字を持ち出してきて、すごく多くの人が利用しているんですよ、ということを強く主張しておられます。俺は時給30万やぞなどと盛大に生きり散らかしていた。不当工事を彷彿とさせられます。しかしなんでコラボは株を大放出していたのでしょうか。まさかとは思いますが、店じまいでもするつもりなのですか。昨日東京都から直接話がしたいと呼ばれ、都庁で2時間話しましたが、東京都はバスカフェを開催させない前提で話しているとしか思えない態度でした。いやまあ気の毒なところもあるんですけど、これまでのコラボ関係者の行動を見ていると仕方ないんじゃないでしょうか。てか夢野の話を2時間も聞かされる担当者の人がかわいそうですね。多分これ夢野も戦闘モードで来てるでしょ。戦闘モードの夢の相手に2時間はきついってマジで。東京都から3月22日についてコラボは初め中止要請を受けましたが、その後報道を受けて別の選択肢を提示しただけと言い、昨日も中止要請はしていない、バスカフェ以外の選択肢を出すように要望しているだけだと言われました。それはもし仮に中止要請なんか出そうものなら、困難女性を見捨てるつもりなんですか。ギョーンってなるからでしょうが、あなたたちが今まで散々大暴れしてきたから東京都も警戒しているんですよ。二等様たちが女性を盾にしてきたから東京都もこういう態度で臨んでいるんですけど、自覚ないんですかね。しかし具体的に開催に向けて協議するという姿勢が感じられませんでした。妨害者に対する接近禁止命令が出たのは新宿区役所前でのバスカフェの開催日だということは、これまでに何度も説明してきました。警察に対応をお願いもし、警察は対応を変えて全処しようと準備してくれていました。そのことを伝えても、東京都からは接近禁止命令が出ても警察が動いたとしても安全を確保できるとは言えない、我々の懸念が払拭できないので、それを払拭できるような回答が欲しいと昨日も言われました。どんな懸念や危険があるのかと聞いても、具体的にこれということではないが色々あるといい、具体的に教えてほしい
と何度も言うと、利用者が嫌な思いをしない、個人特定されない、撮影して SNS に UP されたりせず落ち着いた場所に案内して相談できるなどと、今までも守れていることを言ってきました。それについてはこれまでも対策しており問題ないと伝えても、これについてはあくまでも一例なので、その他にどのような懸念があるかも含めて、そちらで検討してご回答いただきたいと言われました。もう東京都も完全に難色を示していて草、二頭様これは察した方が良いですよ。もうバスカフェやらないでくれオーラ、お感じ取らないと活動家なら、また接近禁止命令が出ていない人が妨害に来る可能性がある、トラブルになる可能性があるとも繰り返されました。妨害に来る可能性があるまだ見ぬ人については、したら百獣するなどして対応するしかないと思います。警察は百獣があれば対応すると言っています。そもそもアウトリーチの活動は、丸作種の中にいる、または危険に取り込まれそうになっている、少女たちに出会いつながるためのものなので、危険はつきものです。私が街を歩けば、必ずと言っていいほど、丸売買業者やバイマル社が少女たちに声をかけ、手を引っ張って連れて行こうとする場面を目の当たりにします。そういう時、私は少女に声をかけて私と行こうとバスに誘うので、業者や回春者の男性たちからキレられたり、丸売買業者らに囲まれて睨みつけられるといったことはよくあり、本当に命がけと言える活動です。二頭様そんなことしてるんですか？でもこれって本当に社会の役に立ってるんですかね？バイマルしている女性が、必ずしも困難女性とは限らないでしょ。今日の動画で紹介した記事のように、経済的に満たされていても売っている女性はいます。自分を売る理由は贅沢するためであったり、自分の時間を作るためであったり、旅行するためであったり、人によって様々です。そもそも新宿区役所のあの辺りにいる女性、自分を売る女性となると、かなり絞られます。どちらかというと困難女性というよりは、ホストにハマっている女性が多いのではないでしょうか。夢野の定義ではホストにハマっている女性も、困難女性という扱いになるのかもしれませんが、大元であるホストを叩かずに、女性を福祉につなごうとするその姿勢は、よくわからないですね。WBPC はすぐそうやって、若い女性を福祉につなごうとしますけど、そうすることで何か良いことでもあるんでしょうか。そうした状況に少女たちが放置されていることこそが、問題だと国も東京とも認め、しかし行政にはできない活動だからこそ、危険と隣り合わせの活動を民間に委託しているはずです。それなのに、昨年末から続く妨害に対して、私たちが対策や協力を求めても東京都には何もしてもらえないどころか、妨害者ではなく私たちに対して中止要請をされました。はじめ、私たちは東京都から中止と言われたのですが、その後報道を受けて、別の選択肢がないか聞いただけというようになり、今は休止要請だと言っていますが、この委託事業は、今年度3月末で終わることが決まっており、補助金化されると聞いていますが詳細はわかりません。これらは事実上の中止要請であることに変わりはありません。さっき言ったことと重複してますね。話がループしています。お話が長いよ。シャム様の動画かな。頭おかしなるで、いちいち言わなくてもみんなわかってるんですよ。中止要請あるいは中止の打診みたいなものでしょう。東京都に協力してもらえない中、私たちは接近禁止命令を得て警察へ対応をお願いもしました。それでも不十分だというのです。司法と警察が動いているのに、法治国家の日本でこれ以上の対策があるのかと聞いても、東京都はそれを考えるのは受託者であり、あくまでも我々は委託者ですからと笑いました。だから同じような話を何回すんねん。同じような話を無限に繰り返すのは、リーガルハラスメント会見から続くコラボの伝統芸能ですね。おじいちゃん、もうその話はしたでしょと言いたいところなんですが、無限ループ編は続きます。コラボがこれまでに発表した文書って、こういう感じで同じようなことをくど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 何回も何回も繰り返しているのが多くて、読んでいて嫌になります。あかん、このままじゃいつまで経っても終わらん。そろそろスピードアップしていきましょうか。まだ3分の1ぐらいです。委託と受託の関係なのに、我々東京都に対策や別の案を考えるように言ってくるのはおかしいと言い、東京都としては何もしない姿勢が一貫していました。また我々はバスカフェ以外の選択肢を提示するようにお願いしているのに、協議に応じてもらえないと、コラボについて事実と違うことをいろいろなところで言っていたようです。だからネットでアウトリーチしろや、人生相談の経験を積みたい人材を集めて、ボランティアを集めて LINE 相談でもしたらどうですか。バスカフェって費用対効果もよくわかりませんし、公金を出すのにふさわしい事業じゃないでしょ。どう考えても、なぜそこまでバスカフェにこだわるのでしょうか。こだわる理由がよくわからないんですよね。本当に困難女性を救いたいのであれば、他の方法はいくらでもあると思うんですけど。私たちは年末から対策と協議を求めており、中止要請によりバスカフェが開催できなくなった翌日の3月23日にもコラボの弁護士が複数で話をしに行きました。弁護士たちが話し合いに来るとか、うざすぎて草。そういうとこやぞ夢の。もし私が東京都の担当者だったら嫌かな。だってセブンナイツが複数来て、きしい人っていますか。もし私だったら絶対に譲歩したくないなと思います。もし弁護士の中にカンバラ弁護士がいたら、もうその時点で交渉を打ち切りますね私なら。それを踏まえて東京都は3月29日の開催に向けて検討すると話していたにもかかわらず、3月27日に協議を求められていくと、コラボから別の選択肢について回答がない、こちらが協議を求めても応じないどころか抗議行動をやるなんて、そんなことをされたら誠実に協議できる関係ではなくなり、委託契約を取り消せる状態ということにもなりうると言ってきました。当たり前ですよ。
ただの自業自得です。生きて抗議でもなんかするからこんなことになるんですよ。自分の立場をわきまえるべきです。また23日の協議についてもなかったこととし、回答を書面で出していないから、回答したことにはならないと言われました。書面で回答しなければ回答にならないという話は、初めてこの時に聞きました。実施主体である東京都の言うことぐらい聞きましょうよ。社会人なら、まあ信じられないぐらい、会計がガバガバな団体ですから、これくらい常識が通じないのは仕方ないですけど、こんな団体に何千万も公金が投入されていたと思うと、税金をまともに払うのがバカバカしくなってきます。東京都はコラボに対して、協議に応じずに、いきなり都庁前で抗議行動をされて、東京都の委託事業で使っているバスで乗り付けた、そういうことをされると、話にならない、こちらは誠実に協議したいと思っているのにそれができない状況になってしまった。こういうこと抗議をされたら、それだけでも委託契約を取り消すことができるような状況である。委託と受託の関係があり、東京都からの委託を受けている受託者なのにそんなことをされると話ができない。東京都からの委託事業を受けている団体の代表が抗議に来るなんて、と繰り返し言いました。委託と受託の関係とはそういうもので、契約を読めばわかる、と繰り返していました。同じようなことを何回も繰り返し書いているのは、コラボも一緒なんですけどね。コラボとしては協議を求めていたけれど、こちらの要望3月20日付、3月22日のバスカフェ開催に向けてその日の15時までに提出するように言われたこちらの文書に、回答のないまま新宿区に中止と連絡するなどしていて、誠実に対応してもらえなかったこと、抗議行動を行った支える会にはコラボは最後まで諦めず交渉していると伝えていたが、あの時間になって、議員からの連絡で中止撤回はないと分かった。抗議に集まっている人たちにも状況を伝えるために顔を出したこと、東京都の判断はおかしいと思っていることをと伝えました。バスカフェ実施のためにあと何が足りないのか、教えてもらえたらそれについて対策を考えてお返事できると伝えても、具体的には何も出てきませんでした。また都としてこういうことならできるんだけど、というようなことを考えるつもりも皆無のようでした。東京都はあくまでも委託している側、それに従い活動内容や安全対策を考えるのはコラボ、安全確保も含めて委託しており、委託者から別の選択肢をと言われたらそれに応じるべきは受託者だ。妨害者が来るかもしれない状況では安全が守られない、と繰り返していました。そもそも危ない場所だから、バスをやっていることを伝えましたが、そもそも事業の意義も、出会っている少女たちのイメージも理解していないようでした。理解してないなら相手に理解させろや、それがおめえらの仕事だろうが、それができないなら委託事業なんて降りろよ。っていうかなんでこんな団体が委託事業なんか受けることになったんでしょうね。そのあたりの経緯の詳細もいずれ明らかになると良いですね。また二藤さんはいつも東京都の批判をされている。今日も〇〇部長と話したけど冷たかったとか書くんでしょと言われたので、そんなことは書きませんし、今までも事実と違うことは書いていません。これまでも行政の対応について問題があれば批判して改善を要求してきましたが、今回もおかしいと思っている市民がそれだけいるということではないですか。もし事実と違うところがあれば指摘してくれたら訂正しますと伝えました。文章だけでも伝わってくるこの会話の噛み合わなさ、こんなんと直接会話しなければならない都庁の担当者が本当にかわいそうです。そういうことが言いたいんじゃないでしょ。自分に都合のいいことばっかり言ってるんじゃありませんよ。都庁は自分たちの悪口をコラボに言われるのが嫌だ、そんなことをする人たちのことは信用できないというのを遠回しに言ってるんでしょ。なのにコラボには一つも伝わっていないという、伝わっていないどころかそのやり取りですらツイッターで公開するという、こういうまともにコミュニケーション取れない連中に公金を渡すのやめてくれメンス。そして東京都からは昨日の投稿の画像1枚目の書面を渡されました。そして明日の朝までに書面で代替案はないこと、その理由、他の案ではなぜ難しいのかを出してほしいと言われたため、今朝の回答書を提出しました。画像の文章まで読み上げていたら終わらないので、簡潔に言いますと、コラボはしっかり安全対策しているから問題ないよという趣旨の文書をコラボは東京都に提出しています。その後東京都から実質的に中止要請とも受け取れるような文書がコラボに送られてきたと。まだ続きます。もう少しです。頑張りましょう。東京都はコラボが別の選択肢を出さないから開催できないとか、コラボの安全対策が十分でないから開催できないということにするつもりで、そのために書面が欲しいと言っているのではないかと思いましたが、まさにそうだったのだろうと思わされる結果となりました。ああなるほどね。東京都とコラボの言い分に食い違いがあります。まあどちらの言い分が正しいかは、これを読んだ方々が各自で判断すれば良いのではないでしょうか。あまりにもひどいです。東京都からの事業の受託者がその事業に関して東京都に対して抗議をしたら、委託契約を取り消すこともできる、そういう関係だと言われましたが、そうなのでしょうか。当たり前だろ、お前ら社会人だろ、それぐらい分かれよ。そうなのでしょうか。じゃねえよ。1枚目画像の文章でも、抗議活動が都庁舎前で行われたことは大変遺憾だと書かれています。この状況で私が抗議に行ったら委託を取り消すぞということなのかもしれません。委託契約が終了するまであと3日、とにかく黙っていろということなんでしょうか。昨年5月に成立した女性支援法では、行政と民間の対等な関係性による共同が盛り込まれていますが、このような東京都の姿勢からは対等なんて一切感じられません。とても残念な現実に打ちのめされそうになりますが、今後どうやって夜の街で少女
女たちと繋がる活動を続けていこうかと考えています。4月からは東京都は事業の実施主体でなくなるということで、新宿区役所前の場所の貸し出しについては、新宿区とコラボの2社での交渉になります。今日、新宿区には継続してバスカフェが開催できるように協力してほしいとお願いをしてきました。少女たちに繋がる活動、少女たちが体と心を休める場、そして緊急的な対応をする場としても機能しているバスカフェを継続できるように、協力してもらいたいです。今更いちいち言うまでもないと思うんですけど、一応言っておくと、これコラボと東京都のプロレスの可能性もありますからね。気をつけてください。モロチンコラボ側にも言い分はあるでしょうし、バスカフェの件ではコラボも被害者なのですが、これだけは言いたい。文章長すぎ。コラボ批判クラスターの大半の人間がこの文章を最後まで読んでいませんよ。多分少しは読む人のことを考えて簡潔にまとめる努力をしましょう。ちょっともう本当にコラボは全体的に空気が読めていないというか、やることなすこと空回りしていて、見ていて非常に痛々しいです。暇空あかね様は基本的に情報を一つのツイートにまとめていますからね。っていうか普通インフルエンサーはそうします。コラボがちょっと異常なだけです。コラボ関係者の方々は暇空あかね様のツイッターを見て SNS での発信の仕方を勉強されるのが良いかと思います。ぜひご検討願います。最後までご視聴ありがとうございました。共産党と強いつながりがある二刀夢の様、本当にいい加減にしてください。こちらも我慢の限界です。都庁前デモの参加者は恥を知れ。今回から数本の動画に分けてコラボの都庁前デモに関する動画を投稿します。後日これらをすべてまとめた総集編を投稿します。今回は3月29日の都庁前デモに対する私の感想を話していきます。3月29日については一応コラボや二刀夢の様、支える会などが主催したわけではなく、コラボのバスカフェ開催を求める市民有志の会とかいう謎の団体が主催しているようです。要するに名義を変えただけなんですけど、夢のも不参加でしたし、コラボとしては他人が勝手にやっているというスタンスのようです。相変わらずやることが姑息です。しかしこの調子だとアホみたいな名前の変な会がどんどん増えていくかもしれませんね。それはそれで面白いかも。まず東京都はコラボとのやり取りの中で交渉ではなくデモをするなんてありえない、そんな団体と信頼関係を構築するのは難しいというような趣旨のことを言っています。つまり普通に考えれば東京都がデモに難色を示している、心よく思っていないということは容易に想像できるわけで、その中であえてデモをやってしまうというね、事業委託をしている側の東京都は少なくとも喜びませんよね。なのでデモを主催した市民有志の会とやらは完全にコラボの足引っ張っています。無能な見方ほど害悪なものはありません。そして今回のデモの参加者は著しく民度が低かったです。ここまで民度が終わってるデモは珍しいですね。3月29日の都庁前デモに参加していた方々はお願いですから恥という概念を学んでください。デモには多数の警察官が駆り出されていました。しょうもない方々の抗議活動ごっこのために警察がリソースを割いていること、この事実の重みをデモ参加者は知るべきです。警察官の給料は税金で賄われています。あんなくだらないデモをしている間に他の場所で事件や事故が起こった時、警察の初期対応が遅れてしまう可能性もあります。なんというか周り見えてないんですよ。もうちょっと周りに気を使った方がいいですよ。デモ参加者はあんな大声でオラついてたらすぐにでもトラブルが起きそうなので、警察も対応にリソースを割かざるを得ないでしょ。なのでデモ参加者の方々は自分たちが良ければそれでいい、自分たちのことしか見えてない極めて浅はかな人たちです。しかも参加者の映像がリアルタイムでネットに流れているという、いやーもう本当に恥ずかしい。これぞまさに恥の伝道です。自己顕示欲と承認欲求を満たすことができてよかったですね。あと行動で勝手にデモやっておいて撮影禁止っていうのはよくわからないですね。撮影禁止というプラカードを持っている人がいたので、デモ参加者は撮影を妨害する方針を事前に決めていたのでしょう。デモを見守っているだけの見物人にデモ参加者が絡んでいたという証言もあります。頭はいとんの代われ。あと警察に一人、あまり有能ではない人がいましたね。みゆうチャンネル様の手を引っ張った警察官です。そこら中にカメラがある状況で、ああいうことをやるのは頭が良くない証拠です。あの人警察官に向いてませんね。手を引っ張るにしても、カメラがないところでやれよと、言動もちょっとおかしな感じでしたし、あの警察官は明らかに地雷です。警察も大変ですし同情しますし、一定の割合で地雷が混じっているのは仕方ないんですけど、ああいう人がいると警察全体の評判が落ちるので、何かしら警察内部で事情作用が働くような仕組みが必要ですね。警察が撮影妨害してどうするんだと。あと雨でバスカフェは中止になるのに、デモは雨でも強行するんですね。バスカフェよりもデモの方が優先度が高いとは恐れ入りました。本当に少女たちを救いたいのであれば、デモしている時間でアウトリーチ活動でもして社会貢献をしましょう。あのデモは警察のリソースを無駄に割き、周囲の人たちに迷惑をかける無駄な活動です。無駄どころか害悪でしかありません。ああいう活動に参加するのって本当に恥ずかしいですよね。皆様もああいう大人にならないよう気をつけましょう。まあでも恥ずかしい大人たちの
の姿が映像としてネットに残ったことは良かったですね。恥の伝道として今後も語り継いでいきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。3月29日の都庁前デモの参加者、前回よりもやべえやつが多かったですね。撮影禁止というプラカードが用意されていて、撮影者は敵という共通認識があったのか知りませんが、ただ撮影しているだけの配信者に対して自分から近づいてくる、背後を取って囲んでくるなど、明らかに参加者の行動が異常でした。そんな地獄絵図とかした都庁前デモで、私が個人的に印象に残った参加者を4人紹介していきます。まず1人目は20万円ぐらいの機材を持ったおばさんです。自分から絡んできといて、配信者に敬語でちょっと煽られたら暴言を吐いて逆切れしたおばさんです。あまり身なりが綺麗ではないおばさんが20万円のおもちゃを持っているのが不思議なんですけど、あれって私物なんですかね。私物にしてはと指摘されてかなり怒っていたので、何かあるのかなと思いましたが、確証はないのでこれ以上は言及しません。このおばさんは確実にやべえやつなので、配信者の方はさっさと距離を取って正解だったと思います。二人目は池内沙織様にちょっと似ているおばさんです。あれまさか本人じゃないよね。どうでもいいんですけど、池内沙織様のサイトの写真、修正かけすぎて別人みたいになってるのくさ。あそこまで修正かけると本人に会った時に誰かわからないんじゃないでしょうかって。その池内沙織様に似ているおばさんが配信者に絡んできたんですよね。 YouTube にデモを批判する動画が多数上がっている件に関して、沙織にのおばさんは配信者に苦情を言っていたんですが、それは別の投稿者が勝手にデモの動画を引用しているだけです。配信者に苦情を言うのはお門違いですよね。これは完全に推測ですが、おばさんは YouTube でデモについて検索した時、コラボに対して批判的な動画がずらーっと出てきて、それでめちゃめちゃムカついていて、そのストレスを配信者にぶつけたんじゃないでしょうか。ただの八つ当たりなんだよな。そこで批判されているコラボが悪いんじゃないか、と考えることができないから、あなたたちはダメなんですよ。確かに煽り気味のサムネの動画も一部ありますが、内容は割と普通の動画が多いんですよね。おばさんはどうせサムネとタイトルだけ見て、動画の中身を見てないんでしょうね。ダメですよ、ちゃんと物事の本質を見ないと、そういう浅はかなものの見方をしているから、あんな恥ずかしいデモに参加するような人生を送ってるんですよ。コラボの行動に突っ込みどころしかないので、それに対する批判的な動画を出そうとすると、内容はどうしても真っ当で正しいものになりがちです。あのおばさんにはちゃんと動画を見て判断しろと言いたいです。ああいうタイプは見ても理解できないでしょうか。続いて3人目、やたら配信者のカメラの前に出てきた、出たがりのハゲのおっさんです。あのハゲ本当に邪魔でしたね。しかし気になる点が一つあって、配信者にあなたもコンテンツになってるんですよ。で煽られたら急にどこかに行ったんですよね。その後すぐに戻ってきましたけど、どこかに行った理由はおそらく配信者の煽りが効いたからです。なので次回以降のデモでハゲと遭遇した時は、あなたネットのおもちゃにされてますよ、などと煽るとダメージを与えられるでしょう。続いて4人目、フードをかぶったメガネのやつです。配信者のカメラの前にしつこく出てきて、撮影を妨害していたやつです。私が見た中では、害悪度ではあのメガネがナンバーワンです。3月29日都庁前デモの逆 MVP はあの人ですね。しかも配信者が警察に連れられて、デモの現場から離れた場所にいる時にも、あのメガネは配信者に寄ってきて撮影の妨害をしていました。しつこすぎる、目が完全にいっちゃってましたからね、あの人。半径1メートル以内に接近してほしくないタイプの人類です。二刀流目の様が大好きなあの言葉を、大声で叫びたくなってしまいます。しかし3月29日は思ってたよりも、参加者の人数が少なかったですね。やはりコラボ支持者の多くは共産党支持または左派系が多いので、彼らがいかに少数派であるかが浮き彫りになったかと思います。抗議活動ごっこやるにしては人数少なすぎんよ。最後までご視聴ありがとうございました。暇空茜様の予想では、ここから4月1日にかけて、激動の展開になるかもしれないとのことです。そこで今回は、WBC 騒動がここからどうなるか、どのように動くかという予想をコメントで募集しました。皆様からのコメントを一部紹介します。皆様たくさんのコメントありがとうございました。紹介できなかった方々もご協力感謝いたします。汚れた器から新しい器に中身を入れ替えるだけの作業を行いそう。安全圏で被害者面してからの圧力をちらつかせる。安定のムーブですよ。阪神タイガース連勝スタートか、胸が熱くなるな。内無慈悲、ハゲドウ、33-4、そう願いたい。ついに大詰めなんだろうけど、相手はコラボだけじゃなく WBPC4 団体に加え、それらの支援団体に都も敵ですからね。暇空さんに隙はなくとも、相手がどんな抜け穴使ってくるかわからないから気を抜かずに頑張っていただきたい。相手がたくさんいるから戦いは厳しいと思われますが、味方の弁護士や議員と共に最後まで戦い抜いていただくことを願っています。私たちは彼らを応援するとともに、外野の雑音に向かって戦うといったところでしょうね。夢にゃんによる毎週連続の都庁前の熱い水曜デモ開始、どこかの国の水曜デモと連帯、あんまり今と変わんねえか、突然のコラボ解体から
からの診断体設立して何もなかったことにする。もちろん代表はそのまま若草プロジェクトと合体して若草コラボに生まれ変わり、何事もなかったかのように役所について周りからツッコミが入りまくる。構成員はそのままに新しい NPO が魚のタケノコのように立ち上がるんだろう。大規模麻布食品連呼デモとかありそう。激動の令和史コラボ決戦、二度目のコラボデモ開催。なぜかハングルや艦隊時の書かれたプラカードや横断幕が、レイヤさんに待望の訴状が届いて全力でこすり散らかすに一票。年度末ごたごた上がって無理やり4月2日以降に伸ばされるに一票。コロアキと二党が電撃コラボするに一票。このままのスピードでしずしずと進むと思いますね。弁護士倍にしてリーガルハラスメント会見、得意の人事異動付き並み。現実ニャンが現れて夢ニャンを成敗する。既得権益を守ろうとする連中は本当に何でもしてくるから、何をしてくるか正直読めない。みんなで声を出し続けて連中の行動力を選択肢を可能性を少しでも削いでいきたい。3月29日4月1日、わずか4日間で何が起こるのだ注目。エイプリルフールに合わせてバカやりそうなやつも出てきそうで楽しみ不謹慎。名前変えてって流れかなと思ってますが、それではほとんどの方の想像の範囲内だと思うので、もっと次元が違うことなるのかな。ついに地上波メディアにコラボ問題が取り上げられるとかなら良いのですが、昇魂の怪物の動画が4日で計100件を超えるか、もう Twitter で追うのはギブアップなので、時事系の皆さんどうかよろしくお願いします。WBPC 関連だろうと思ったらここでまさかの小西、ずっと激動すぎてことが起こってからこれかーってしか思えない。一般人には無理。コラボって団体の名前変えて活動してそう。ホリエモバイルからの案件をオファーされたら引き受けそうな予感。うぞうむぞうのモブザコが開示請求により阿弥陀館。大体予想通りじゃないかな。去年からだと3月にかなり騒ぐかなと思ったけどね。雪屋が介入して日本一周バスカフェツアー。普段嘘ばっかついてるから逆にエイプリルフールくらいほんまのこと言えば面白い。コラボが過去分を含む公金全額返金して謝罪会見を開くというエイプリルフールなデマツイートがバズったり。さすがにないなショー。セブンナイツ総選挙が行われ、新セブンナイツ結成リーガルハラスメント会見再び。フラワーデモ開催で大暴れ。開示請求がバシバシ通って怒涛の訴訟ラッシュ。まあ昨年の11月末あたりから多少の波はあれど常に激動してるっちゃ激動してるわけだが、そうここで大楽天の最後の切り札の参上さ。我らがヒーロールドルフの降臨だ。なんとかなるとは言ってない。そろそろ市民が出そうな気がする。エイプリルフールに合わせて恋に4月1日に何かを発表しそう。世間は信用しなさそうかを。暇空さんが経産党や立憲の議員に訴訟連発。東京都が C だけじゃなく WBP もまとめて切除する。補助金打ち切り撤回でも国税へのアクションを促すかな。私ならコラボの解散です。それで書類やら全て廃棄して刑事告発に備えます。急転直下で百合子辞任とかにならん。無理だろうけどさ、刑事告訴される。大穴予想、二刀夢の三と知事選営欲、と赤旗が書く。最後までご視聴ありがとうございました。3月29日、都庁前で、バスカフェ再開を求めるデモが行われました。いやー本当に地獄でしたね。頭おかしなるかと思ったわ。前回のデモについてネット上で非難号々だったからなのか知りませんけど、今回は無言で配信しているだけの人に突っかかって、取り囲んだりして撮影を妨害していましたからね。マジで害悪すぎるだろあいつら。現実で迷惑かけるなよ。コロアキ様とかとやってること自体はあまり変わらないんじゃないでしょうか。それではデモに対して寄せられた、皆様のコメントを一部紹介します。皆様たくさんのコメントありがとうございました。紹介できなかった方々もご協力感謝いたします。夢にゃんの、お笑いセンスの高さを感じました。普段見る人が少ないバスカフェは雨で中止にしても抗議活動はやめないのはさすが本領。コラボの活動よりも生き生きとしてデモやってるのは草。泣く子は餅を多くもらえると本気で信じているのだろうな。これが一番説得力ありますね。トリックオアトリート、都庁からの分にデモについていかんですって言われてたはずなのにやるのが本当に会話も何も通じないんだなって。本当に切られるための理由作りって感じがする。暇空さんの言ってたこと当たるかも。ただただヒステリックボイスでしたが、菱山さんがノリノリでした。オラオラ切れよ切れよと反復横飛びしているコラボ。トカゲの尻尾切り、打ち下場の現場を見られるとは思わなかった。切られたい行動なのかと思ったら長文お気持ち表明で何も理解してないことが分かりました。平日にデモできるって良いなお貴族様ですわ。どっちが飼い主が分かってないようです。デモをやり始めたら警察に解散させるよう頼んでほしいですね。通行人及び近隣住民に迷惑がかかるので。これでもメディアは教団マリカ、これもう数十年まで残る大問題だろ。これもう目的が何なのかさえ分からなくなってる感じ。あなたたちがその気ならこっちは自主事業でやらせてもらいますが、言えない変な集団行動。徐々に目的が変わっているように見えます。若年少女を救うためにはバスカフェが重要なんです。新宿区役所前でバスカフェ開催させろ。今まで通り何も言わずに金だけ出せ。雨の中昇魂の怪物にひたすらネタ提供するだけの茶番だった。自分たちの権利を主張する前にやるべきことをやれという話。ルールは守りたくない、義務は果たしたくない、でも自分の好き勝手したい。そんなふざけたわがままや甘えが通用するとでも。なんでこんなことするんですか。そうだひどい。安い TV ショッピングだな。でもに保護対象の子見当たらないのほんまには格差なんよな。覚醒器の叫び声に罵声と恫喝が溢れてる空間、屋外なのにパチンコ屋より環境悪そうでした。仮にこれで金がもらえたとしても全国に笑われてまで欲しいかなって。継続して事業を行いたいなら最低の握手だよね。本来元請けの言うこと聞かなきゃならんしね。デモとかする時間あれば先に言われたところ改善するのが先なんだよね。女の子を本当に助けたいならデモなんかせずにホストの前で覚醒器で叫べよ。面倒な奴らだと認識させる。昭和から何も変わっていない赤ムーブ。そこまでの熱意が、分かった委託契約続行だ、バスカフェ続けてくれたまえ。ってなると本気で思ってるのかな。ざっくり他の活動を探してねって逃げ道用意してくれてこれだからね。こういうことをしても自分たちの首を絞めてるだけって気づかないだろうね。委託は信頼で成り立っているのに、自ら信頼をなくすムーブをしているのに、当人たちは気づいているのでしょうか。なぜオールドメディアが取り上げないのか、その理由を取り上げてほしい。
まあみんな察してはいるだろうけど、そこまで深入りしてない人に向けて、それでも、可能性という神を信じて笑い、鉄砲玉の末路そのもの、最低限これで東京都の事務方を完全に敵に回してしまったと思う。この行動を見て、絶対に連中に公金を与えたり、利権を与えたりしたらダメだと強く感じた。こんなことやるよりアウトリーチして困難女性を救った実績を作ればいいのに、世界一危険な街だとお話しされていることを考えると、そのデモ自体が時間の無駄。彼女のような人を救う団体が必要かもね。せいぜい叩き合ってもろて、どんどん過激化してきて、草そのうち逮捕者出るぞ。麻布食品無料場、なんだか過激になりましたね。これで被害者女性像が都庁前にできて、毎週水曜日にそこで集会やるんだろ。辺野古の研修の効果が都庁前で発揮されるという、ずさんな報告書を通してきた東京都の因果に報いる結果になった。こんな大人にはなりたくないと思いました。18歳の意見です。最後までご視聴ありがとうございました。3月29日、ひまそらあかね様のツイッターアカウントに、フォロー爆撃があったそうです。おそらくアカウントの凍結が目的だと思われます。ひまそらあかね様のツイートから引用します。なんかフォロワーが1万増えて、凍結狙いの攻撃らしいですが、こんなんで凍結したらツイッタークソなだけでは、仮に凍結したところで弁護士使って、ツイッター日本法人に問い合わせてなんとかしますよ。マジレスするとツイッターのアカウントが凍結された時に、日本法人に内容証明を送ったら、凍結解除された医師もいるので、実際そういう方面でのアプローチも有効です。ソーシャルブレードを見てみますと、普段はひまそらあかね様のフォロワーの増加数は、だいたい1日数百人ぐらいなのですが、フォロー爆撃があった日だけ1万人ぐらいに上振れています。明らかに不自然な増え方です。ひまそらあかね様をフォローしたアカウントを確認すると、海外のアカウントがずらりと並んでいます。その多くが、フォローしている数が数百人いる一方で、フォロワーは0件というアカウントです。これも不自然ですよね。普通にアカウントを使っていたらこんな数字にはなりません。これおそらく業者のアカウントですね。ネット上では、フォロワー1万人を丸々円で販売します。というサービスが存在します。ガチでクソみたいなサービスだと思いますけどね。フォロワー数なんてただの飾りなんですから、そのお飾りを増やしてもしょうがないと思うんですけども、しかし情報商材屋みたいなうさんくさい人は、フォロワーをお金で買っている印象です。しかしツイートのインプレッション数が表示されるようになって、フォロワーを買う意味もほとんどなくなってしまいましたが、ひまそらあかね様のことをよく思っていない人物が、フォロワーを購入するサービスを申し込んで、凍結を狙ってフォロー爆撃を仕掛けているんじゃないでしょうか。なんとなくそんな感じがします。フォロー爆撃から約1日が経過しました。今のところひまそらあかね様のアカウントは無事です。30日18時現在は普通に見られる状況です。っていうか、もしひまそらあかね様のアカウントが凍結されたら、世界で一番困るのって、もしかしたら私かもしれませんね。動画のネタが一気に激減してしまいますから、例えるなら挽回を奪われるようなものですよ。どうやって動画を作ればいいんだ、という感じです。誰だよフォロー爆撃を業者に頼んだやつ、私がそいつを訴えたいぐらいですよ。いい加減にしてくださいマジで、もう許さねえからな。しかしこのフォロー爆撃、今回は凍結とかは特にされないんじゃないでしょうか。作りたてのフォロワー数の少ないアカウントが、バズったツイートもないのに、いきなりフォロワー数が爆発的に増えたら、アルゴリズム的におかしいので凍結される可能性もなくはないんですけど、ひまそらあかね様の現在のフォロワー数は、27万人です。1万人ぐらい増えたところで誤差みたいなものですから、さすがに凍結はされないんじゃないかな。願望、コラボパージと同時に発信手段を潰して、うやむやにしたいのかな、というツイートに対して、ひまそらあかね様は次のように返信しています。そうそう、動きが全部重なってるから、あっち関係の人の仕業かな。偶然なのか何なのか知らないんですけど、最近ちょっと気持ち悪いことが立て続けに起きていますよね。以前の動画で紹介した通り、宇佐美のりあ様はツイートの捏造スクショを作られて、捏造発言を元にゴチでデマを流されるという被害に遭っています。しかもあれ被害に遭っているの宇佐美様だけじゃなくて他にもいます。これは許せませんね。キモいと感情を爆発させたくなってしまいます。もうね、やることが本当にしょうもなさすぎる。そんなことして勝てるわけないですから、そんなことやっても時間の無駄です。あ、そうそう、堀口様の件についてなんですが、あまりにもセンシティブな内容が多すぎて、動画にできるのが全体のほんのごく一部だけです。あそこまで全身センシティブなのに、よく自分から突撃してきましたよねあの人。マジなんなんですか、困惑。最後までご視聴ありがとうございました。3月29日、都庁前でコラボのバスカフェ開催を求める市民有志の会によるデモが行われました。今回はそのデモに対するネット上の反応を一部紹介していきます。今回のデモはかなり荒れてましたねー。柴木隊のおっさんがいたとかいないとかいう話もあります。かなり参加者がアグレッシブだった印象です。うさぽん様のツイートから引用します。コラボのデモは本当に嫌な気分になった。コラボを守るというプロ市民のおじさんのゴルワがキモいし怖い。結局コラボを守りたいだけの集まりに見えたけど、そもそもコラボって女の子を守る活動じゃなかったの。あんな怖い集団のデモ見せられたら、女の子が怖くてヘルプ出せないのでは。こちらは若い女性の意見です。確かに29日のデモはちょっとやりすぎだったかな。その前のピンクバスが来たデモぐらいの感じに抑えていればギリ許されたかもしれませんけれども、
あの映像がネットで流れて、自分たちがどう思われるか全く理解していないあたりが、最高にクールです。ネット上では次のような意見もありました。ちょっと拝見しに行きましたが、周りの妨害する人がただ聞いてるだけの人私にも、喧嘩と罪対にしてきました。権利の主張でも見学しに行って、あんなことされるんですね。都庁敷地内に入ってくるし、撮影禁止って言って、自分たちは散々関係ない人撮ってるし怖いですね。そもそもなぜ撮影されると困るんでしょうか。自分たちが正しい抗議行動をしているのであれば、配信してもらうと喜ぶはずなんですけども、コロアキ様のように妨害していると邪魔になりますが、無言で撮影している配信者にも、デモ参加者の方からしつこく絡んでいましたから、そもそも撮影されて困るんなら、あんな場所でデモしないでくださいよ。どこかの宗教法人の施設でも借りて、密室で規制を発してれば良いんじゃないでしょうか。当日に現地に突した、みゆうチャンネル様のツイートから引用します。コラボの人たち、抗議活動のスピーチただ見に行ってる人にも絡んでたらしい。芝地帯なのか知らないからコラボ支援者って言うけど、ちょっと異常というか周りにいる人に詰め寄って絡んできてるから周りにいることすら難しいですよね。東京都の職員さんも絡まれてるのかな。コラボの東京都庁前抗議活動、ドイツメディア来てるらしい。前回あなたは妨害者ですね。認定しました。とし山さんに勝手に認定されたので、ドイツメディアの近くにいることにします。ドイツメディアも来ていたんですが、なぜか参加者から撮影の妨害を受けていませんでした。ということはドイツメディアは公認ということでしょうか。だとすればまともなメディアなのかどうかちょっと怪しいです。配信者にもインタビューしてましたけど、公正な報道はあまり期待しない方がいいでしょう。新宿都庁前の抗議活動でコラボ側にいた芝地帯とされる人たち、背後を取ってきて囲まれるのでなかなか面倒でした。新宿警察署の警察官が腕でガードしてくれてましたけど、暴言吐いてごめんね。でもタックルが地味に痛かったよ。ちなみにあの警察官の人は別のデモのと聞いたらしい。他の方が投稿したデモの写真を見ると、配信者をデモ参加者が囲もうとしてるんですよね。しかもタックルを受けたとのこと、申し訳ないが暴力は NG。なる様のツイートから引用します。警察に問い合わせたら、道路使用許可の申請は来ていない。政治活動であるため道路使用許可が不要という認識らしいけど政治活動団体がなんで、バスカフェやらせろって言ってんの。あ、やっぱり無許可だったんですね。あれ、セブンナイツの堀新弁護士は次のようにツイートされています。一般論として言うと、法治国家というのは公権力が法律に従って行使されねばならない国という意味である。例えば許可を得ないとデモをしてはいけない国という意味ではなく、法律の根拠がなければ公権力がデモを規制してはいけない国という意味になる。デモに関しては行動を不法に占拠している例もあり、警察も動こうと思えば動けるケースもあります。なぜ動かないかというと、警察が無理やりデモを弾圧すると、いかにも公権力で市民を弾圧しているように見えて体裁が悪いからです。あとは単純に面倒くさいからというのもあるでしょうね。いちいちデモがあるたびに警察が動いていたら警察のリソースが枯渇してしまいます。小規模なデモぐらいなら放っておいた方が合理的です。ただそれを考慮した上で一般論として言うと、東京都から事業委託を受けている団体の支持者が許可を取らずにデモをするというのは、あまり美しい行動ではありませんし、支持を集めにくいでしょう。最後までご視聴ありがとうございました。コラボ弁護団のエース格、リーガルハラスメントに強い弁護士こと神原はじめ様が、なんと裁判で敗訴したとのことです。おめでとうございます。神原弁護士、3月30日東京地裁は東大教授の安富歩様に対して滝本太郎様への名誉毀損で30万円の支払いを命じました。根拠なく闇の勢力だ、統一教会絡みだなどと主張するのは誹謗中傷に当たる可能性があるので、そういうことを書き込むのはやめましょう。まあ、そんなこと書き込む人ほとんどいないでしょうけど、女性スペースを守る会のノートから引用します。ただこの裁判はやむなく起こしたものでした。1月万札の主催者清水流行氏はこちらの連絡に対し、代理人を通して、申し訳ありませんでした。出店の信頼性に注意し、情報の真実性を確保すべく努力してまいります。とお詫びされ、すでに当該部分を削除して保存し直したことを連絡してました。しかし安富歩東大教授は謝罪の姿勢がないばかりか、代理人についた神原はじめ弁護士に会って、女性スペースを守る会が、トランスジェンダー差別を扇動している、謝罪し反省すべき立場にあるなどと返答してくる居直った態度でした。おい神原弁護士、いい加減にしとけよお前、何考えとんねん。さすがは芝木隊初期メンバーだと自慢げに語っていた神原弁護士、のまと気が合うだけのことはありますね。神原弁護士、どういうタイミングでそういう思想に目覚めたんですか。一体どのような人生を送ってきたら神原先生のようになるのでしょうか。金30万円というのは、動画放送番組の当該部分が間もなく削除されたのですから、実るは決して低い金額ではありません。裁判所にあって安富氏本人と代理人弁護士に対して、間違えたならお詫びしなさいよ、裁判所に手間暇をかけさせるなと言っているように聞こえました。おい、聞いてるか、代理人、言われてんぞ。間違えたら謝る、他人に手間かけさせるな、小学生並みの説教されてますよ。今後はしっかりとこの言いつけを守ってくださいね。これ以上税金の無駄遣いとなる裁判所の世話にならぬように、上訴することのないことを望みます。入金されたら守る会にそのまま乾杯します。そしてこの判決が、女性の安心安全という権利法益を守ろうとして意見をすることが差別だと言われたりしないこと、建設的な議論ができる一助になることを祈ります。はい、というわけで今回は神原弁護士の敗訴を記念して動画を作ってみました。まあ裁判も勝負ごとみたいなものですから、絶対に勝てるわけではありませんし、弁護士なら勝つ時もあれば負ける時もあるでしょう。別に負けたから
からといって特段おかしいことはありません。百戦百勝の弁護士なんてほぼいないでしょうから。しかし神原弁護士は以前、正義は必ず勝つという趣旨のツイートをしておられました。一体どういうことなんですか神原弁護士。正義は勝つんじゃなかったんですか。その理論だと勝訴した滝本太郎様に正義があり、敗北した神原弁護士には正義がないということになってしまいますよ。裁判でリーガル敗北を喫してしまった神原弁護士、リーガル敗北者となってしまった彼に果たして正義はあるのでしょうか。正義は勝つんでしょ。じゃあ勝たないとおかしいだろ。勝ってみろよ。ほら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 。まあ真面目な話をするとですね、正義は勝つというのはカビの生えた価値観であり、考え方が古いです。若干のジェネレーションギャップを感じずにはいられません。一般人が言うならまだしも、弁護士が正義は勝つなどということ自体が理解不能です。そもそも弁護士という職業自体が正義の味方ではなく、中には金を積まれれば何でもする弁護士だっていますし、どう考えても敗訴する案件や、どう見ても有罪の被告人を、時には弁護しなければならないのが弁護士でしょ。正義は勝つ、お前何寝言を言ってんだ、という感じでございます。正義の反対はまた別の正義、なんていう言葉もありまして、何をもって正義とするかは非常に難しい問題ですが、少なくとも芝木隊の野間とつるんでいるような男に、正義がないことだけは 100% 断言できます。最後までご視聴ありがとうございました。今回は、困難女性支援法の問題点について、岡崎様とウサポン様のツイートを引用しながら、紹介していきます。困難な問題を抱える女性を支援する、というお題目は大変立派なのですが、中身を読んでみると結構、と思うような記述があります。以前から指摘されている通り、そもそも困難女性の定義自体が非常に曖昧で、解釈次第で割とどんな人でも困難女性、すなわち支援対象に仕立て上げることができてしまいます。特定の団体を指すわけではなく、あくまで一般論として言うと、例えば貧困ビジネスをやっているような団体からすれば、もうめちゃくちゃ美味しいですよね。公金集中し放題です。3月29日、厚生労働省が、困難女性支援法に寄せられたパブコメに対する、考え方を PDF で表明しました。パブコメは合計1021件寄せられたとあります。そのうち PDF で紹介されているのが、だいたい50件ぐらいなんですけど、その選択がかなり恣意的に行われています。同法に批判的なパブコメをほぼ拾っていません。これだとわざわざパブコメを集めた意味が全くないです。わざわざ時間かけて文章を書かせるだけ書かせておいて、都合の悪いパブコメは拾わないとか舐めてんのか。厚労省は、そもそも結論ありきで進められている、公金集中スキームですから、最初からまともにパブコメで意見を聞く気はなさそうです。岡崎様のツイートから引用します。困難問題女性支援法パブコメ結果、公金搾取計画粛々と進行やばすぎる、女性であれば外国人でも支援対象、在留資格のない外国人でも日本人の税金で無制限保護施設生活、そして個人情報は取得、LGBT 差別禁止法案とか、不同意性丸罪とか施行してどんだけ困難女性増やすのか。外国人まで対象とするならば、なおさら女性限定にする意味がよくわかりませんね。批判されたら女性差別だ。っていうネオ童話仕草をするための予防線として女性を使っているに過ぎません。これこそ女性に対する最大限の冒涜だと思うんですが、ついフェミの方々はなぜ抗議しないのでしょうか。対象じゃない人って誰なんですか。日本国民も外国人も全員対象ですか。バイマル防止法改正とかもう関係ないですね。情報発信プラットフォーム構築事業、SNS で相談情報発信すると手数料が民間団体に支払われる事業ですか。アカウントの重複事業の実態等どこか管理指導できるのですか。NPO 法人はすでに全国でも万以上ありますが、まだまだ民間団体増やすんですね。どこが監督するんですか。研修実施専門知識の習得国家資格でもないし、研修と主張すれば法人職員が自分の著書をテキストにして関係者を講師にして資格ビジネス立ち上げ、仲間同士で講習受講して借金収入で稼げますね。若年被害女性など支援事業で東京都は4団体ともに住民監査請求実行決定してますが、これで都道府県による事業の適切な執行がなされていると言えるのか。また監査請求を受ける法人の代表が有識者を務めてますが適任でしょうか。監査が通るだけでも不当会計が相当の確実さで予測される少佐ですが、法律を擁護する意見ばかり取り上げて綺麗にまとめるのやめてもらえませんか。提出意見数1021件のうち50件くらいしか載せてませんよね。他の意見は全て対象外ですか。今後も厚生労働行政の推進にご協力よろしくお願い申し上げます。じゃねえよこの国属省庁が、一遍解体しろ。そうだよ、以上。続いてウサポン様のツイートから引用します。パックスも着々と準備していますね。若年から老人まで千葉県房総慰安婦費の近くの施設を約11億で改修工事しろって言ってます。これ現代の収容所ですよ。困難女性など支援法は2024年4月から施行で、厚労省大臣や各都道府県知事は困難女性のための条例や補助金を作り出さなければならないと定めてあります。公金集中しつつ建物作る資金も国に出せ言ってるので、これから施設収容所がガンガン作られます。防衛費以上に支援団体や男女共同参画 SD グスに税金投入して自丸者減ったの、貧困層は減った
ったのか、バイマルする女の子減ったの、特定の支援団体だけが裕福になったようですが、年々弱者が増え続けていることになっていて、特定の支援団体だけ予算増えているのに、実績ないの笑えないんだが、男女共同参画事業とかもひどいもんですよ。地方なのであまり話題になっていませんが、男女共同参画の要素が全くない事業とかに税金が使われたりしています。やはり弱者を支援することで生活ができる人たちを作ってしまうと、どうしてもそれを維持しようとして利権が生まれてしまいます。一度法律で利権を作ってしまうと潰すのが大変です。NHK とかも明らかに利権の塊なんですけど、ほとんど誰も手出しできないですよね。困難女性支援法の運用方法を適正に行わせるには、WBPC の問題点を住民訴訟などで明らかにすること、そして世論の圧力も必要です。世間の大多数が困難女性支援法はおかしいだろ、と主張するようになれば政治家も動かざるを得ません。最後までご視聴ありがとうございました。本日は4月6日、桜が綺麗ですね。皆様いかがお過ごしでしょうか。昇魂が抑えきれなくなったので、そろそろ復活しようと思います。ただし4から6月あたりは投稿頻度がかなり不定期になると思うのでご了承ください。最近はあまりにも動画を投稿しすぎて、すっかり昇魂が枯れ果てていたのですが、数日休んだことで昇魂が全回復しました。今昇魂マックスの状態です。4月3日デイリー新潮が、以下のタイトルの記事を掲載しました。コラボバスカフェ休止の抗議集会で反対派と衝突、撮影するな、おまわりさんがおかしいと絶叫。もうね、タイトルだけで草生えちゃう。しかしデイリー新潮、WBPC に関しては結構踏み込んだ記事を複数出していますね。大変良きことです。それでは今回は、この記事を読みながら話していこうと思います。同記事から引用します。虐待やマル被害を受けている少女たちの支援活動をしている、一般社団法人コラボがピンチだ。これまで事業を委託してきたとが、新宿区役所前でコラボが行ってきたバスカフェ事業を、反対派の妨害活動で混乱が生じていることを理由に休止すると通達したのだ。そういえばそんなこともありましたね。ひまそらあかね様はこの記事に対して、以下のようにツイートされています。バスカフェ抗議デモのことすら、過去に感じるのやべえよな。やばい方のデモ、2回目の方が開催されたのが、3月29日、今から大体1週間ぐらい前の話です。毎日のように色々ありすぎて随分前のことのように感じてしまいますね。ああいう野蛮なデモを開催するたびに、コラボの評判がどんどん地に落ちていきますので、活動家の方々にはコラボのネガティブキャンペーンを、今後もぜひ頑張っていただきたいものです。コラボ側は都庁前で抗議集会を開いて反発、その集会にも反対派が現れ、小競り合いが勃発するなど、事態は収拾がつかない状況に陥っている。こんな左派活動家の悪いところを凝縮したような方々に、数千万以上の公金を渡してたってマジなのですか。2回目のデモは明らかに異常だったので、こうして記事にしてもらえるのはありがたいですね。デイリー新潮はリーガルハラスメントやを記事内でこすっていたので、今回どんな感じに書かれているのか私も楽しみです。撮影者に帰れ。3月29日午後7時、都庁前に行ってみると体育祭かと見まごう光景が目に飛び込んできた。男女約20人が3メートルくらいある竿に群がって棒倒しのように押し合いをしている。何やってんだあいつら。困惑、なんだろう、都庁前で体育祭を開催するの、やめてもらっていいっすか。写真撮影禁止、帰れ、帰れ。竿の先にあるのはカメラだ。抗議集会の模様を記録しようとする2から3人の反対派を、コラボ側の十数人が力ずくでどかそうとしているのである。皆さんの安全を守るためにも、悪意を持った撮影者は消えてもらわないと困ります。帰って、帰って。いや、お前らが帰れよ。明らかに通行の邪魔になっていますし、こんなくだらないことに警察を動員して、恥ずかしくないのかこいつら。警察官の給料だって税金から出てんだぞボケが。安全を守るために撮影者は消えろとおっしゃっていますが、安全を脅かしているのは、何もしていない撮影者を、約20人で取り囲んでいるデモ参加者の方々の方ですよね。どう考えても、大体行動でやってるデモを、無言で撮影しただけで絡んでくるとか、前代未聞ですよ。何のために抗議活動やってるんですかね。撮影されたら困るようなことを、行動で堂々としないでください。少しは周りの迷惑とかも考えてください。というわけで3月29日の都庁前デモの参加者は、許可なく行動や都庁の敷地を占拠して撮影禁止と言い始めるやべえ奴らであることが判明しました。いや、そこお前らの土地じゃないから。まだ自分の土地で言うならわかるんですけれども。こうマイクで訴える責任者らしき若い女性だが、反対派の男性は連帯旗を死守する軍人のように踏ん張って竿から離れない。はよ離れろや、何粘っとんねん。謝れ、うるせえよ、お前が謝れ。帰れ、人に見せるためのデモンストレーションだろ。バカじゃねえの。物々しい雰囲気の中、帝国より数分遅れて抗議活動が始まった。代表の二刀夢の氏は現れず、先ほどの責任者がマイクを握り、今日は都に抗議します、向こうに敵がいますと都庁に向かって叫び出した。まさかの都庁を敵認定、唐突すぎて笑う。ふざけてるんですかこいつらは。いやすごいですねこの方々。東京都庁に対して完全に宣戦布告しましたよ。今コラボ批判クラスターが東京都に宣戦布告するならまだわかるんですけども、税金の管理どうなっとんねんと怒るならわかりますよ。でも参加者はコラボ擁護クラスターですからね。なぜコラボ擁護クラス
スタが東京都庁を敵扱いしているのか、完全に理解の外です。意味がわかりません。むしろ都庁とは仲良くした方がコラボのためになるのですが、共産党と強いつながりがある二刀夢の様が来なかったのは残念ですね。今回はしょうもない参加者しかいませんでした。やはり二刀様のカリスマ感は別格です。バスカフェ休止に起こったコラボ、もう年度末ですよ。コラボが最後のバスカフェをやりたい、やらせてくれと言っていたのにもかかわらず、先週は中止と言っていたんですが、今日は休止と言ってきたんです。休止というなら再開させてくれるってことですよね。このこともお昼に連絡すると言っていたのに、来たのは昨日夜だったり、あまりにも対応がひどすぎます。およそ50人集まったコラボ支持者たちがわっと拍手で返す。都庁が改善案出してと言ったのに、出さなかったのはコラボ側です。で、それに対してコラボもいろいろ反論しています。東京都とコラボの言い分が食い違っている状態ですね。実はこういうことは前にもありました。領収書についての話です。都庁は領収書を一部コラボが提出しなかった、と主張する一方で、コラボは領収書の個人情報を一部取得した状態で提示した。領収書の原本の存在は確認してもらった。一部提出というのは東京都の解釈であって、一部を取得して領収書自体は見せている、と主張しています。都庁とコラボが、全然違う主張をしているんですよね。まあどちらを信じるかは各自で判断すれば良いことです。バスカフェとは、新宿の区役所前に停めたバスを拠点に、声掛けして連れてきた10代の少女たちに、食料や居場所を提供するコラボの主軸事業である。え、バスカフェってコラボの主軸事業だったんですか？あれが主軸、うせやろ。コラボの会計不正問題が浮上した今年1月以降、バスカフェ前には活動日の度に反対派が妨害に現れ、言い争いが起きるトラブルが発生していた。3月14日には、コラボ側の申し立てで、裁判所が妨害の中心人物であった YouTuber に、600メートルの接近禁止を命じる仮処分を出す事態に発展。これはおそらくコロアキ様の売名を阻止するために、名前を伏せているんでしょうね。私も、カスみたいな底辺 YouTuber を動画でこするとき、稀に名前を出さないときがあります。でも底辺 VTuber の名目シャドラ様は名前を出してこすります。シャドラ様で一生遊んじゃうぞ。一方都は、場所を提供してきた新宿区が、通行人の妨げになっていると改善を申し入れてきたこともあり、実施方法を変更するようコラボ側に要請した。だがコラボ側があくまで区役所前での実施を主張したため、28日にバスカフェの休止を通達した。これに対しコラボ側は、どうして妨害者のために大事な活動が潰されなければならないのかと猛反発に週にわたって、都庁前で抗議活動をするに至ったのである。このあたりの経緯はちょっとややこしいですね。まあバスカフェが開催されるたびに、国際活動家が行動でいきり散らかしていたら、周りも迷惑なのでこればっかりは仕方ないです。しかも信じられない差別発言をしていた活動家のジジイとかもいたでしょ。ああいう大迷惑ジジイとかが集まっていると、世間一般の人は引くと思います。モロチンコロアキ様などの突者も悪いです。ああいう突者って現行の法律では対応しきれないので、有効な対処法がちょっと思いつかないですね。現実的なラインで考えると、コロアキ様に取り入って仲良くするとかでしょうか。あいつお金渡したら何でも言うこと聞きそうですし。だが、抗議活動よりも彼女たちが躍起になっていたのは、目の前で聴衆者に紛れて潜伏している敵を、炙り出すことのようだった。自分たちはビデオカメラで相手を撮影、何人かが写真、動画とも一切の撮影を固く禁じます、と書かれたプラカードを手に持ち、怪しいと踏んだ男性の前に立ちふさがり、今スマホで撮っていましたよね、名刺を出してくださいなどと声かけている。頭いわまかな、あいうえお700じゃん。撮影するなと言いながら、カメラ持って近づいてくるのは面白すぎて草。俺は、お前が俺を見たのを見たぞ、という名台詞を思い出してしまいます。でも参加者の中には、20万円ぐらいしそうな高そうな機材を持っている、変なおばはんもいましたね。岩間はまだ個人だから良いんですけど、集団で糖質化するとかマジでやめてください。本当に迷惑なので、通過道を占拠して通行人に絡んでくるとか、完全にただの迷惑集団じゃないですか。警察はできれば取り締まってくれませんかねー。なんでスマホ見ていただけで、名刺出せとか言われなければならねえんだよ、とぶち切れ出すサラリーマン風の男性、すかさず警察官が割って入る、都庁側の玄関前には数人の守衛が見守り、不測の事態に備えていた。でも参加者が通行人に絡んでいる、という証言はツイッター上でも見かけました。どうやら本当だったみたいですね。スマホ見てただけで、名刺の提示を要求するとか、だいぶ甘くなってんぜ。これもう WBPC700 だろ、ドン引き。プラカードを持ったコラボ支持者は、取材を続ける記者に対しても懸念な顔で睨んできた。コラボ側は自分たちで撮影禁止と言いながら、相手の顔を抑えようとビデオカメラで撮影している。さすがに記者も黙っていられず抗議した。だからマスコミと不必要に敵対するのは、悪く書かれる可能性があるのでやめた方がいいって私は散々言ってるんですけれども、自分からマスコミに喧嘩を売っていくスタイル、岩間より攻撃性高くない。大丈夫これ、もう強制入院させた方が良いのではないでしょうか。何の権限があってこんなことをするんですか。前回の集会で、コラボ側を非難するような動画が、たくさん拡散されたからです。はい、ここはライトコロさんです。おめえらがクソみたいなデモするから、大変恐縮ですがその活動ってクソですよね。という苦言を呈されているわけであって、そこでこれだけ批判されているということは、自分たちの活動が間違っているのではないか、自分たちの主張がおかしいんじゃないか。
って普通はなりますよね。でもそこで自分はおかしいんじゃないかとならずに、撮影している人が動画を拡散したから悪い、そういう考えに至ること自体、はっきり言って非常に間抜けです。責任転嫁もいいとこですよ。まずはしっかりと自制しましょう。ここは行動であるし、こちらには取材する自由がある。取材は事前に申請があった方のみにお願いしています。警察官を吊るし上げ始めた。結局、名刺を渡し、顔は映さないことを約束させられ、取材の許可を得た。行動に大勢が集まってデモをしているのに、許可した者以外の撮影を禁止、撮影者には食ってかかるという彼女らの態度には、違和感を覚えた。明らかに異常ですよね。そんなことをしたら世間からどう思われるか、自分たちがどう思われるかという意識が欠落しています。シャム様もそういうところあるんですよね。こういうことをしたら周りがどう思うか、ということをいい年越えて全く理解していないという。なので第2回の徒競前デモは、岩間とシャムのハイブリッドみたいなものです。つまり実質、例のあれです。コラボ側はバスカフェが休止に追い込まれ、完全に熱くなっているようだった。警察官の制止を無視して、片っ端から怪しいと思った男性に詰め寄り、撮影はやめてと吊るし上げていくメンバー。やがて、反対派らしき男性が、いてーと叫びながら、転び工房のように路上に倒れ込んだ。仲裁に入る警察官も大変である。地獄すぎて草、まるでこの世の終わりですね。だが、マイクを握る責任者は、しまいに警察官までも攻撃し始めたのである。おまわりさんも見てくださいよ。おかしいでしょ。やめてって言っているのに撮っているんですよ。おまわりさん、通行を妨害しないでって言うならば、撮影やめさせてくださいよ。混乱招いているのはおまわりさんじゃないですか。はぁ、くそでかため息。ええ加減にせよほんま、おかしいのはお前らだよ。そもそも行動での撮影をやめさせる権利って、警察官にあるのでしょうか。自分たちが気に入らないから撮影をやめさせろ。従わないなら警察はおかしい。という論調、あまりにも幼稚です。何が混乱招いているのはおまわりさんじゃないですかだよ。混乱招いてるのはどう考えてもあなた方です。いい加減にしなさい。一方的な正義を振りかざすだけでは、この散々な状況を見て、川松慎一郎都議は収拾がつかないところまで来てしまった、と断足する。お、唐突に川松都議が出てきましたね。川松都議にもしっかり取材している。プラスいいよ恋予定。シャムと岩間の共演にもたれしていたところで、唐突な常識人の登場。これは精神衛生上、非常にありがたいです。もし川松都議が登場していなければ、もう少しで頭おかしなるところでした。確かにバスカフェ休止の原因となったのは、反コラボを掲げる YouTuber の嫌がらせが原因です。ただ、そもそもコラボに批判が集まるようになったのは会計不正疑惑が浮上したからであり、領収書を出さないなど、都民や国民の皆さんが納得できない会計報告を行ってきたコラボ側にも責任の一端はあるのです。東京都がバスカフェの代替案を考えるように打診したのに一切答えず、ただ女の子たちを守りたい、と一方的な正義を振りかざすだけでは混乱は収まらない。事業を継続させたいならば冷静になってもらわないと困ります。隠して都とも決裂したコラボ、これからどこへ向かっていくつもりなのか。デイリー新潮編集部。記事は以上になります。とりあえず警察官の方々と、現地取材に赴いた記者の方はお疲れ様でした。いくら仕事でも、あんな地獄に取材に行くのはきついですよね。映像で見てるだけでもすっげーきつかったぞ。しっかりとでも現地で取材していて、現地に行ったからこそ書ける情報も複数ありました。これは良い記事ですね。ケツを拭く紙にしか使えない三流新聞社とは偉い違いです。それにしても警察に責任転嫁し始めるところは、意味不明すぎて笑ってしまいました。普段どういう世界観で生きてらっしゃるのかなこの方々は。さすがに警察がかわいそうです。それではこの記事に対するネットの反応を一部紹介します。事前に申請があって許可された取材記事をぜひ見てみたいが、どこが公開してるんでしょう。CNN だっけ、せっかく来てたのに記事にしてないのでしょうか。混乱招いてるのはおまわりさんか。一理ありますね。行動で通行を妨げ騒乱を起こしている集団は検挙しないとね。下手な小説よりよっぽど面白いですからね小説で。こんな設定が無茶な抗議デモのシーン出てきたら、リアリティムエナーこの小説って思うレベルですし、その直後に土地買いたいから金ちょうだいとか言い出すし、エンタメ性高すぎて、情報が一瞬で過去のものに感じてしまうのはマジヤバい。敵を作って味方を減らすのが得意な人たちですね。今後税務署が税務調査に入ることになったら2023年屈指の見せ物が見れそう。ルールは守れない。改善案は示せない。どんなに素晴らしい活動をしてたとしてもその前に社会の一員として守らなきゃいけないことがあるってこと。領収書を出さないなどの不正会計疑惑、代替案を求めても提示しない。原因はこれだろ。コラボ側に配慮してかなのか一部 YouTuber が原因みたいに言ってるけど結果的に都はしごく真っ当な判断をしてると思うぞ。コラボの破綻は決定的だが、油田の火災を爆発で強制的に消火するようにあえてこのような倫理崩壊したような抗議活動して組織解体を決定的にすることで事態を急速的に収束させた後、また別で準備している団体や活動で新たに公金搾取をする動きがないかを注視しておいた方がいい。都が委託しているだけで別に公共事業というわけでもない。公金を使ってるだけで別にその事業の責任は事業者にある。安全にできないのであれば都としてはやめろというだけ。領収書をきちんと出して不正会計がないことを説明すればいいだけでしょ。やるべきことをやらずに話の矛先を変えるのって左翼の常套手段だよね。あと女の子の保護を掲げながら終電後にバスカフェ解散させるのマジで意味わからない。警察官を吊るし上げ
始めた、過激派左翼が沖縄でやってるのと同じじゃないか、バックの共産党が指示でも出してるのか、そもそもだが10代の女の子に声かけて連れてきて支援ってのも、根本的に何も解決してないんじゃない、逆にフラフラしてても支援されればそこで生活できてしまうわけだから悪化しそうな気もするんだが、今日は都に抗議します、向こうに敵がいます、いやいや都はあなたたちの不正会計を黙認しかつ未だに資金を提供していますよ、それを敵ってしょう、都から要請のあった改善案を出さない感覚がわからないし、それを元に出た中止要請に対するデモを行う神経もわからない、普通なら発注者から改善案を求められたら作業を中止してその改善案を作成しますけどね、でももう公衆に広く周知できる取材を拒否するのも異常だと思います、そもそも不正会計の疑いがある請求日と領収日が逆転してるもの、品目が指摘を受けて変わったもの、高級旅館への宿泊費、1人8000円以上の飲食代、この他にも突然株などを無償提供、特に家に帰れないという女の子を保護するはずなのに、車がないと運べない大きなものを提供など、いろいろと疑惑しかないのですが、どれだけいいことやってても税金の使途を説明できないようでは、補助金助成金を受ける資格はない、コラボ側は東京都の改善案の提出要求に対し問題行動を起こす反対派に接近禁止令が出されたので安全であると回答したそうだ、だがこのデモを見てみても関係のない一般人がいる中でデモ隊と反対派が衝突し安全など保てていないではないか、そりゃ休止措置取られるよねって話で、東京都の判断は至極当然と言える、都がコラボへの委託を全面的に止めてしまえばこの問題は解決するのでは、自費で支援し公に迷惑をかけさえしなければ誰も文句は言わないだろ、しかも公費を使いつつ女性だけを支援するということ対しても理解を得られない原因の一つだろう、ジェンダー平等とかいう割にはやっていることは女尊男卑にしか見えない、他者を守る理念を掲げている団体が何らかの政治的な問題に首を突っ込んだ時点でそれはもはや政治団体として見られるんだけど、自分たちのやりたいことのためには通行人の妨げになっているという新宿区の要請も平気で無視ですか、普通に考えて国や自治体と駅務の受託契約を結んだ事業者が気に入らないからと国や自治体を相手に抗議集会を開きますか、かくまった女性を沖縄組んだりまで連れて行って基地移転反対運動に参加させるなど左翼のオルグのような活動を行いますか、なんかやっていることはいいことなのにこうなってくると怪しげな団体と見られてしまうからもったいないと思うな、確かにでもって意思を人に見せるためにやるよね、撮影禁止って言うなら表だって抗議せずに都とやり取りすればいい話で、悪意があるかどうか見た目で判断して一方的に決めつけて突っかかっていくのもどうだろう、最後までご視聴ありがとうございました。小島恵子様が書いたコラボ用語記事があまりにも薄っぺらすぎてヤフコメ民から袋叩きにされてしまうという事案が発生しました。小島恵子様といえばバリバリの左派系の方ですよね、思想的には共産党と強いつながりがある二刀夢の様と近い感じなのかな、別にコラボを擁護するのは自由なんですけど、なんで擁護する人ってそっち系の人が多いんでしょうか、思想が近い人には連帯していくという強い意志の表れなのでしょうか、問題の記事はエラに掲載された小島恵子行き場のない少女たちを支援するバスカフェ妨害に屈せず継続をというタイトルの記事です。タレントでエッセイストの小島様は現在オーストラリアと日本を行き来する生活を送っているとのことです、そのままオーストラリアに永住しろよと言いたいところなんですが、まあそれはいいでしょう、英語の記事なんですけどびっくりするぐらい中身がないですね、記事の最初と最後に小島様のプロフィールを書いて文字数を水増ししています、露骨な文字数稼ぎですよねこれ、そこまでして文字数を水増しするかっていう、普通ここまでやらないですよ、とりあえず小島恵子という名前を使って記事を掲載しておけばアクセス数が稼げるというアイラの思惑があるのでしょうか、そんなに大したライターではないと思うんですが、アイラの中では数字が取れるんでしょうか、小島様は記事の最初と最後にプロフィールで文字数の水増しが行われている上、本文の半分以上がコラボの活動の紹介です、あまりにも薄っぺらすぎる、私の動画より薄っぺらいんじゃないんですかこれ、信じられません、こんな記事で原稿料をもらってるんですか、コラボの活動の説明はもう皆様ご存知かと思いますので、小島様のお気持ち表明の部分のみを引用していきます、その活動が今攻撃を受けています、ネットでの誹謗中傷、不正会計のデマのルフ、住民監査と都による再調査で不正会計は認定されず委託金を出した都にも損害がないことが判明済み、住民監査請求の再調査というものは都庁の自己診断みたいなものなので現場猫程度の信憑性しかないです、でもこれを見る限り小島様はそのことを全く理解してなさそうですね、小島様はコラボに対して寄付と物品支援を続けておられるそうです、それは大変素晴らしいことなのですが、この程度の認識で寄付してるってマジなのですか、自分が寄付している団体がまともなのかどうかもう少しきちんと見極めた方がいいですよ、それができる程度の能力があればそんな思想に染まってないでしょうけれど、バスカフェの現場で妨害行為を行う中心人物の男性に対し東京地裁が接近禁止の仮処分を決定など、コラボの活動に対する執拗で悪質な攻撃が続いているのです、こうした状況で都は開催に危険が伴うとしてコラボに対し次回のバスカフェ開催を中止するよう要請しました、これでは嫌がらせには効果があるという前例を作ってしまいます、チェンジ。
大府ではバスカフェ継続を求める署名が立ち上がり、私も賛同しました。宮古役は少女たちを丸搾取被害から守るために、積極的に支援活動を進めてほしいです。小島様は端的に言って考えが足りていないですね。まず変な活動家がらわらら湧いてきて行動で揉めるのは、通行人からすればかなり迷惑です。そういう実際に迷惑がかかっている問題について、一切触れていないという。ですから小島様はそもそも今現実に起きていることに対して、そこまで興味がないんでしょうね。コラボは少女を支援しているから良い団体に違いない。だからコラボは全て正しい。その程度の認識です。再調査の結果問題がなかった。というのはコラボ支持者がよく言う典型的な言い分です。しかしそんなことを言っている時点で、お前何も分かってねえなという感じでございます。最後に約コメから一部引用します。政界系のデマの力とか言ってもこれまでほとんど通らなかった住民監査請求がすでに何本も通っていますし、行き場のない少女は水曜の夜まで待ってますか。行き場のない少女は雨が降って中止になったら来週まで救ってもらえませんか。行き場のない少女は東京歌舞伎町までわざわざ出向かなければ救ってもらえませんか。今年の委託事業費4600万円開催想定回数は50回だが実開催はたったの26回、1開催費用実275万円その費用全額あなたたちコラボ大好き支持者で出してあげれば、不正会計のデマルフというのは訴訟中の案件なので表現としてはミスリードですね。どう見てもおかしい会計なのでコラボ側の動きと東京都福祉保健局の対応が異常というのは明白であり、だから住民監査請求が通っていて住民訴訟まで発展している話です。コラボの件についてはタレントでエッセイストの女性に記事を書かせるよりもっと地方行政や会計に詳しい専門家に記事を書かせるべきだと思います。いかにも朝日系の ARA らしい記事とも言えますが、何この人、都は領収書のない部分の存在は認めているよ。安全性の問題から中止という話なのに何なの。東京都は返金を求めなかっただけで会計に問題があり不当な経費の計上があったことは確定している。一般的な財務管理においてこれは不正認定されるもの。最後までご視聴ありがとうございました。暇空茜様の終身名誉安置、桜ういろう様の IP アドレスの開示が通ったようです。ウクライナ人のナザレンコ様が4月3日にツイッターで報告しました。引用します。時間がかかりましたが、皆様のご協力のおかげで、桜ういろうともう一つのアカウントは IP アドレスが開示されることになりました。まだまだ面倒な手続きがあるが、最後までやりきります。応援とご支援をいただき本当にありがとうございました。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。ところで、桜ういろうともう一つのアカウントの情報開示請求は、Twitter が任意で応じたわけではなく、裁判所の命令によって IP が開示された。つまり裁判官が私の主張の正当性を認めたわけ。手続き間に合ったので隠れようとしてても無駄。勇気を持って表に出ることをお勧めする。もう一つのアカウントというのが誰のことなのか気になるところですね。ともかく開示が認められてよかったです。あとは個人情報の開示が通るかどうかですが、あの投稿内容ならおそらくいけるのではないかなと思います。到底可能性がある状態で誹謗中傷してる時点で、桜ういろう様はかなり不利な立場ですから、仮にも言葉を扱う記者という立場でありながら、そういうこと一切考えてなかったんかいっていうね。それではこの件に対する皆様のコメントを一部紹介します。皆様たくさんのコメントありがとうございました。紹介できなかった方々もご協力感謝いたします。桜を見る会にちょうどいい季節に別の桜を見る会が巻き起こってて、若草大草原桜の IP で本人を見る会ってことですね。例え上手すぎ。共同通信社は開示請求が認められなかったらうやむやにする気だったんだろうな。お仲間には甘々ですからね。楽しみでしかない。別の意味での桜を見る会になる。普通に考えれば退職勧告確定だけど普通じゃないしな。自己都合で退社してクビじゃないから自己都合での退社だからって言い訳しそう。今年は花見できなかったから代わりに楽しみますわ。仕方ないね。本人も共同通信社もどう対応してくるのか楽しみです。逃げないで戦ってね。今回の開示からさらにその先の裁判などで取材などで知り得た情報を使っていたのかなど明らかにしてもらいたいですね。もしそうなら会社ぐるみと言われても仕方ない。アンバサ先生が開示請求通らなかったら笑うと言ってましたので、こちらは大爆笑です。ここで桜ういろうさんが職場の妖怪があったとか言い出したら面白いのに。やはり桜は散り際が一番美しい。桜が散る季節、共同通信はどう落とし前をつけるつもりなのかな。お腹すいたういろう食ってくる。ワクワクすっと。桜を散らす会開催祭り、小屋散る桜を見る会かな。業務 PC だとしても Twitter を見るのも取材だと主張できそう。でも書き込んじゃうのはまずいでしょうね。さらに書き込んだ内容で裁判沙汰になるのであれば、片道切符で子会社へ出向あたりで落ち着きそうです。しかし筆は持てなくなると思いますので、不満なら出向先で依願退職かなう。組織ぐるみのところまで暴ければなおよし。おビール片手に桜を生温かく見守りましょう。足がついたあたりで親族のせいにして逃げを図るとかう小物衆半端ないう。皆さんおビールのご用意を。エドワード風根掘り葉掘りやべえ発言を発掘してほしい。裁判で自分が何してきたか事実陳列されてほしい。今年も桜の中身が見頃ですね。ウイロー氏の処遇次第では共同通信の今後が決まるように思います。ああいう記者がノーノーと会社にいたのが不思議なくらいの言動で開示が通ってよかった。メディアを扱う側はもっと人を選ばないといけないと思った。絶対無理自信を持って言えます。ああいうのを選んでいるのよ。スピード感あふれる開示請求良いですね。当然仕事中で会社の PC からの書き込みだったら退職勧告必至ですね。昔仕事中に趣味のアカウント開いてて職場バレした P がいたけど、報道機関に所属しててそっち系の Twitter アカウントをやるとか何の意味があったんだろう。退職したらあっち界隈で
活動し始めそうではあるのよな。共同通信の元部長の肩書きで細々と食うくらいはできそうだもんな。自業自得以外の言葉が見つかりませんしょう。自分のやったことはそのまま帰ってきます。誰であっても例外ではない。この件は私たちもそういう戒めを持っておきたいという教本ではないでしょうか。そういや、公園の桜今日散ってたわ。最後までご視聴ありがとうございました。今空あかね様、一体何をやっているんですか、あなたは。暇空あかね様は最近、YouTube ではなく Twitch の方で、ゲーム配信をしておられるそうです。それで4月6日暇空あかね様は、Twitch でどのゲームをするか、というアンケートを Twitter 上で行いました。バイオ、セキロ、リングフィットアドベンチャー、ライブアライブの4択でした。大変失礼いたしました。4択ではなく4択ですね。スグルはアンバサの下の名前です。最近アンバサの名前をよく入力しているせいで、変換でタクと表示されることが多くて、非常にストレスが溜まっています。で、アンケートの結果がこちら。さすがに、さぁ。というわけで、リングフィットアドベンチャーの圧勝という結果になってしまいました。皆様多分、暇空あかね様がリングフィットアドベンチャーをプレイしているところを、見たかったんやろなぁ。これ完全に、暇空あかね様のフィジカルを破壊しに行ってますよね。私はリングフィットアドベンチャーやったことないんですけど、あれ相当きついらしいですから。筋肉痛またなし。ちなみにこういう感じで、アンケートに敗北してしまった経験は、実は私にもあります。私は初期の頃に、レイヤーの性別は、というアンケートを行い、男、女、男の子、という3択の質問にしました。すると男の子が圧倒的多数を占めて、なんか知りませんけどレイヤーは男の子、という風潮が出来上がってしまいました。ふざけるな、声だけ白紙。別に私は男の子が好きという性癖は特にないんですが、視聴者兄貴はそういうのが好きみたいです。なので兄にアンケートを行うと、こういうとんでもないことになってしまうので、皆様も気をつけましょう。リングフィットアドベンチャーが圧勝するというまさかの結果に、さすがの暇空あかね様も、嘘やろ、と困惑を隠せない様子。配信ちょっと見たんですけど、だいぶきつそうでしたね。お前ら、40代一般男性に何させとんねん。でも自宅でジムみたいなでかいマシンを用意せずに、手軽に運動できるってのはいいかもしれませんね。ちょっとリングフィットアドベンチャー欲しくなりました。私はエアロバイク派なので買いませんけど、配信中に暇空あかね様が、リングフィットアドベンチャーの方がアンバサよりよっぽど手強い、という名言を残しておられました。警備員と弁護士を、兼任している男よりも手強いとか、リングフィットアドベンチャー強すぎるだろ。困惑、配信後、暇空あかね様は次のようにツイートされました。1年ぶりに激しい運動したら、全身の血流が蘇ったかのようで、運動って素晴らしいなと思いました。なんか違う、神経が全身に張り巡らされてる感じする。やっておるな。しかしそれは病院行った方がいいのでは。あのアンケート結果を見たとき、リングフィットアドベンチャーに敗北するのではないか、と思ったのですが意外と大丈夫そうで安心しました。これは勝ったな。いやー素晴らしいゲームですね。運動不足の解消にもなりますし皆様も買いましょう。しかしこの後、暇空あかね様は次のようにツイートされました。筋肉痛が起きたときより、ひどくなってきたんじゃが。というわけで、結局敗北したみたいです。というわけで今回の教訓は、変なアンケートはしないことと、定期的に運動することは大事、この二つです。ほとんど歩かない運動不足の芸能人が早死にしましたからね。運動不足だけが原因とは限りませんが、皆様もエアロバイクやリングフィットアドベンチャーなどで、適度に運動することをお勧めします。体を動かすと元気になる。これはマジです。幸福度が上がるので体を動かすことは大事。ちなみにエアロバイクを漕ぎまくると血流が良くなって、ビンビンになるなんて話も聞いたことがありますが、私は特にそういう感覚はないかな。最後までご視聴ありがとうございました。厚生労働省が、国会で、コラボの会計は不適切と発言し、やっぱり本音を漏らしてしまいました。まあ東京都も言ってることめちゃくちゃですし、厚労省もストレスが溜まってそうですからね。多少を漏らししちゃうのは、仕方ないね。では問題の箇所を引用します。まずは浜田議員の質疑から、引き続きまして、採択時における条件付けに関して参考人の方に伺います。先ほどから申し上げている通り、東京都の会計報告の管理監督に大きな問題があると考えられるため、採択時に何らかの条件を付す必要があると考えます。例えば、委託先の団体に対して人件費、法定福利費などは安分根拠を明示させる、概算払いしない、収書などで適切な支出であることが確認できたものの未補助対象とするなどの条件が考えられます。参考人の方に伺います。このような条件を付すことについてご見解を伺います。これに対する野村様、当時厚労省の回答がこちら。この補助金の交付決定を行う際には従前より事業に関しまする歳入及び歳出について証拠の書類を整理をすることでございますとか、あるいは補助金の額の確定の日の属する年度の収入を2年間保管することなどの条件を、この補助金を交付決定する際には各都道府県等に対してお示しをしているところでございます。その上で私的に東京都の若年被害女性など支援事業に関するこの不適切な会計処理でございますけれども、
国庫補助金の対象となる経費に関しまして、自主事業など他の事業との間で適切に区分または案分がなされているかなどについて、この証拠書類などに基づいて適切に確認を行うことは、これまた当然に必要なことでもございます。各都道府県において適切な確認が行われるよう、国としても必要な対応を検討してまいりたいと考えております。対応するではなく、対応を検討するというあたりも笑いどころでしょうか。検討するだけじゃなくて実行に移してくださいよ。早くしてくださいよ、時間がないんですよ。せっかち、この件に関してひまそらあかね様は、以下のようにツイートされています。厚生労働省が国会で、コラボの会計は不適切と発言しましたね。不適切がなかったはもう言わせません。支える会は以前、以下のようにツイートされています。そもそも会計について、不正とも不適切とも判断されたという事実はない、と書かれてるのですよ。また去年12月、コラボは公式ツイッターに次のような投稿をしています。コラボが会計について不適切な処理があるとして、当局から指導を受けたという情報が流れていますが、コラボが指摘を受けたのは、あくまでも記載の方法などの事務処理的な事項や、事業の実績報告にかかる対象人数の修正等に関することであり、会計に不正があったと判断されたという事実はありません。いや、でも、元厚労省の官房審議官の野村様が、不適切な会計処理って国会でおっしゃってるんですけれども、ついうっかり口が滑ってしまったのでしょうか。まあぶっちゃけコラボの会計が不適切なのは、大体の人が理解しているでしょうから。ちなみにこれもう一個面白い話がありまして、ヒマーノンと連呼しているコラボ用語クラスターの方が、不適切な会計とは言っていない、不適切な会計処理と言っただけだ、とかいうよくわからない反論をしていました。いやー、それほぼ一緒じゃないですか。こういうタイプの人類を真面目に相手していたら、脳が腐りそうですね。福祉保健局とコラボは今でも、一応不適切はない、というスタンスのようです。今後の住民訴訟でもしかりに、コラボがお金を返還することになったとしても、一般男性が追いかけられるのは令和3年度までとなっております。このシステムもちょっと問題ありますよね。過去の分に関してはやり逃げし放題みたいな感じです。しかし委託事業の契約自体が無効ではないか、という話になってくると、ワンチャン全額返還の可能性もなきにしもあらず、早く全額返還して、最後までご視聴ありがとうございました。コラボ弁護団の中川拓弁護士がとんでもないことを言い出しています。まあ基本的にアンバサはいつもツイッターでおかしなこと言ってますからね。ただそれでも今回はちょっとおかしさの次元が天元突破している感じがするので紹介します。以前からコラボの会計について調査を行い独自に追及を行っている川崎市議の浅野文直様に対して最近コラボ関係者が落選運動をやっています。そこまでするかという感じですね。いやーもう本当に見ていて恥ずかしい。2回目の都庁前ハラスメントの時からコラボにはもうドン引きの連続です。中川弁護士のツイートから引用します。ふむ、まあ浅野文直はここ数ヶ月の発信を見ていても川崎市議なのに川崎の話をせずコラボ叩きばかりしていた困った方です。実際のところ国会議員にせよ市議会議員にせよ浅野文直が政治家にふさわしくないことは変わりません。川崎市宮前区の住民の方は他の候補に投票しましょう。はぁー、それかため息。時にアンバサ先生、ヤフー知恵袋では落選運動しないんですか？ヤフー知恵袋が大好きなんじゃなかったんですか？中川弁護士のツイートを見ても、なんだか要領を得ないというか、これ本当に弁護士が書いたツイートなのか、という疑問を持ちました。中川弁護士のツイートを要約すると、浅野市議はコラボ叩きばかりしているから、政治家にふさわしくない、という主張ですね。果たしてそうでしょうか？むしろコラボ問題に一切言及していない、あるいは全く批判していない政治家の方が、私からすれば信用できないように見えます。言及してないからズブズブ、ということでもないでしょうけど、東京都の対応を見ても何か異常なことが起きているのは明白なわけで、厚生労働省も絡んでいるこの案件で国会議員のほとんどがコラボについて一切言及しないというのはどうも不自然なのです。マスコミがあまり WBPC 問題について取り上げない中で積極的にこの問題を取り上げている政治家の方が私は信頼できると感じますね。鳥海富士夫様の分析記事によるとコラボ批判クラスターが9割ぐらいいるんでしょ。この問題を知っている国民の多くがコラボに対して不信感を持っているであろうことは数字でそのように出ています。モロチン政治家個々人のスタンスにもよりますけれども、少なくとも浅野市議に関してはそんなにおかしなことや過激なことは言ってませんよね。というかコラボや WBPC を浅野市議よりも強めに批判している政治家もいます。そういった政治家をターゲットにせず普通のことしか言っていない浅野市議をやり玉に挙げている、これがポイントです。まあこれは完全に推測なんですけど、コラボは何としても浅野市議を潰したいのかなという風に私は感じました。タイミング的にも選挙直前ですし、実はコラボは浅野市議の追及に対して全く反論していないんですよ。一応形だけメッセージを出したことがありますが、あれは何の反論にもなっていません。しょうもないデマとかはすぐ否定するのに、なぜか浅野市議の追及に関してはだんまりという公開質問状を無視したのも忘れてませんよ。なのでもうお察しですよね。
しかしこんな中身のないことを言って、朝の市議の落選運動をするよりも、もっと朝の市議にダメージを与えられる方法が一つあります。コラボは今すぐ朝の市議の公開質問状に回答し、ヒゲを晴らしましょう。そうすれば朝の市議の言っていたことは間違いだったんだな、と世間も熱い手のひら返しをするでしょう。簡単なことですよね。朝の市議は何も不正があったと断定しているわけではなく、不正の疑いがあるので公金を使っている以上はしっかりと説明をしてほしい、ということを繰り返しおっしゃっているわけですから、まあでもコラボは公開質問状には回答できないでしょうね。回答できない理由は、領収書を東京都に見せられない理由と同じです。最後までご視聴ありがとうございました。共産党と強いつながりがある二刀夢の様が、過去に同業者をボロクソに批判し、ピンクの色合いに白紙のダメ出しをしていたことが、発覚しました。いや、ダメ出しをするところそこかよ。ピンクの色合いに対してブチ切れて、いちいちお気持ち表明してくる人とか、死ぬほど面倒くさいんで勘弁してほしいんですけど、共産党と強いつながりがある二刀夢の様のツイートから引用します。コラボのバスカフェの色は、10代の子たちと自分たちで選んだ強ピンクで、抵抗と非体制の色なのに、コラボを参考にしたというおじさんの活動で、女の子はピンクにしとけば喜ぶでしょ。感満載の、おじさんがイメージしそうな THE 女の子らしいデザインや、ピンクを使用していることも悲しかった。その様子も発信してきたけど、バスカフェは全てにおいて女の子たちと共に考え作ってきていて、バスの色も、おじさんからの押し付けではなく、むしろ塗装屋のおじさんに、これ通りのピンクにしてください、と自分たちのピンクになるよう指示して作ってもらったのだよ。やはり二刀様は独特の世界観をお持ちのようですね。ピンクに対する熱いこだわりを感じます。夢のお前もしかして、ピンちゃんのこと好きなのか、唐突、色なんてどうでもいいでしょ。ダメ出しするなら活動内容とかにしてくださいよ。ここをこうすればもっと良くなるとか、そういう建設的な話をしてください。まあでもああいうお金の使い方をしているコラボが、建設的な話をするのは、ちょっと難しいでしょうか。2022年1月17日の、夢ののお気持ち表明ツイートから引用します。時期的には一般男性に擦られる前なので、夢のが人生の絶頂で、最も調子に乗っていた時ですね。そんな調子をぶっこきになられている、共産党と強いつながりがある二刀夢の様のツイートをご覧ください。この男性はコラボのバスカフェを参考に、少女支援を始めたと様々なメディアで言い、コラボの名前を使ってアピールしていますが話したこともありません。私の講演に来たことくらいはあるのかもしれないが知らない活動の方向性も全く違い危険なので気をつけてください。シャープケアリングカフェ、おじさんのおじさんによる女の子のためという名の下で行われるおじさんのための活動、それでもこういう場がある方がいいのかもしれないとしばらく黙っていたがコラボの活動を参考にしたと言いながら、丸作中容認する立場だとますますはっきりしてきたのでやはりこれは問題を指摘していきます。コラボの活動とは目的も問題意識も運営方法や場の意味も、女の子たちと作ろうとしている関係性も全く違います。コラボの活動を参考に活動を始めたと様々なメディアでアピールしていますが繋がりはありません。コラボの活動とは目的も問題意識も運営方法や場の意味も、女の子たちと作ろうとしている関係性も全く違うので気をつけてください。行政がこういう活動にお金を出さないことを願います。行政はお金を出すな、とまで言っていますね。私としては、行政はコラボにお金を出すな、と言いたいところなんですけれども、女の子のための場という時点でコラボの活動とは全く違うんだけど、女の子のための上でおじさんのマジック見せられるのはきつすぎる。コラボの活動の目的や意味を全く理解していないのだということがそれだけでもよくわかる。きついのはこっちだよ。っていうかわざわざバスをピンク色に塗装する必要ってあります。あれお金の無駄でしょ。ただまあピンク色のバスは映えるので、マスコミ受けは良いかもしれませんね。おじさんが代表として企業用と取材を受けること、女の子に説教一目でわかるダサピンク。女子大生をボランティアとして使いアピール、男子学生もボランティア、男子も歓迎。SNS の発信内容などコラボの活動の目的や意味を全く理解していないのだということがあらゆる様子からにじみ出ていて辛い。コラボを参考にしたのはテントなどをピンクにしたことだけではないかと思うくらいにひどいけど、そのピンクは全然コラボと違う。おじさんには何のことかわからないだろうけど、うちらのピンクがダサピンクに変換されたこと本当に悲しかったし、活動を共にしてきた女の子たちも見た瞬間気持ち悪がってた。コラボで活動を共にしてきたバスカフェでアウトリーチを担うなどしてる女の子たちは見た瞬間に尊厳を傷つけられた気持ち悪さ全く理解できていないことに無自覚である気持ち悪さ、善意と女の子らしさの押し付けの強化と丸作種構造の再生産暴力性を一瞬で感じ取った。そもそも目的が違うので。すみません、何言ってんのこの人、さっきから何をおっしゃっているのか、よくわからないんですけど、そもそも二刀夢の様の言うところの、女の子が好きなピンクって、すべての女性に対してアンケートを取った上で、多くの人が好みの色を導き出したとか、そういうことではないですよね。あくまで共産党と強いつながりがある二刀夢の様の身の回りにいる女の子たちに聞きながら、ピンクの色を選んだだけでしょ。それって単にその狭い集団の好みの色でしかないでしょ。そんな狭い集団での色の好みの話を持ち出してきて、クソデカ主語に勝手に変換して、私たちのピンク色は女性が好きなピンク、とかマウント取り始めるとか、だいぶヤバいと思うんですけど、まあでも NPO とか一般社団法人って、補助金や助成金の奪い合いみたいなところがあって、一部の団体は足の引っ張り合いのようなことをしているという話も聞きますし、これは完全に推測なんですけど、ピンクの色云々というのは建前で、二刀様は自分たちと同じような活動をされるのが、嫌なだけなんじゃないでしょうか。そもそも本当に女性支援が目的なのであれば、支援の輪が広がっていくことは喜ばしいことのはずです。なんで同業者の足を引っ張ってんの、という感じですね。最後までご視聴ありがとうございました。共産党と強いつながりがある二刀夢の様、それマジで言ってるんですか。
4月2日、二頭様はツイッターで長文のお気持ち表明をなさいました。いや長すぎる、長すぎて全部引用できへんわ。どうでもいい部分は内容を簡潔に要約して、紹介していきますね。まず妨害の影響で東京都の委託事業ではなくなり、民間の助成金をもらえなくなり、また寄付で活動をすることになったとのことです。妨害の影響で委託事業ではなくなり、という言い回し、二頭様の多責思考が如実に現れていて良いですね。東京都とちゃんと交渉しなかったからでしょう。ビジネスパートナー相手に、デモで抗議するとかいう最悪の行動に出たからでしょ。妨害者のせいで委託事業を外された、これは事実ではありません。東京都に別の方法を提示しろと言われて提示しなかったから外されたように見えるんですけども、それにしてもよくわからないですよね。二頭様はこれまで何を言われても絶対に公金を受け取るというスタンスだったのに、急に東京都と敵対し始めて委託事業を外されるという、正直違和感しかないんですけど、どういう風に解釈すればよいのでしょうか。これは二頭様の主張を要約すると、自分たちは命がけで活動をしていると、東京都は妨害に屈するような判断を続けて出していて、それは非常に残念であると、東京都の委託事業は終わったと二頭様はこのツイートで明言しておられます。しかし一般男性の暇空茜様が東京都に電話で問い合わせたところ、令和5年度に関しては何も決まっておらず白紙ということだそうです。もうわけわかんねえな、お前な、どういうことやねん。一体なんで東京都は白紙って言っているのに、夢のは委託事業は終了って言ってるんですかね。もうわけわからないです。二頭様のお気持ち表明から引用します。今新宿区に4月以降もバスカフェの開催場所として区役所の使用許可を求めているところですが、どうなるかわかりません。今後継続して毎日でもバスカフェを開けるように、そして気軽に女の子たちが立ち寄れたり泊まれたりすることができるように、歌舞伎町付近に土地を買い、いずれは若い女性たちを支えるビルを建てたいと考えています。これはいつかやらなければならないこととしてずっと夢見ていたことですが、やらざるを得ない状況となりました。しかし、資金がありません。はぁ、ここへ来て突然の急展開です。ビルを建てたいと言い始めました。これ本気で言ってるんですかね。それが女性支援につながるなら良いんですけど、歌舞伎町周辺にわざわざ土地を買う必要はあるのかな。まあでも寄付金でやるなら良いんじゃないでしょうか。もし仮に公金でビル建てたいとか言い始めていたら、私もブチギレて発狂していたところでしたけど、寄付金でやるなら勝手にやってくださいという感じですね。しかしなんで堅くなに事務所でバスカフェを開催しないのでしょうか。新宿区役所から割と近い場所にあるんですけどね。コラボの事務所、普通に歩いていける距離ですし、事務所に他人を入れると何か困ることでもあるのでしょうか。昨日は2023年度のコラボスタッフのキックオフ合宿でした。全員が今年度は昨年度以上にひどい攻撃にさらされ大変になるのではないかと話していました。みんな加害者や社会の構造をよく見つめ、一連の攻撃は私たちの活動の影響を恐れた人たちによるものであることだと理解しているからです。違います。中にはそういう人も一部いるかもしれないんですけど、こうやって事実を歪めて捉えるのはやめた方がいいですよ。どんどん症状が悪化していくので、コラボが批判されている理由は主に2つあって、二頭様が全方位に喧嘩を売りすぎたから、コラボの会計に明らかに異常な点があるから、この2点です。コラボへの攻撃は私たちの活動を恐れているからとか、見当違いも甚だしいんですけど、本当にいい加減にしてほしいですね。というわけで頼むから事実を見てください。最後までご視聴ありがとうございました。4月8日土曜日、神奈川新聞がとんでもない記事を掲載しました。浅野川崎市議コラボ問題便乗と称した浅野市議を批判する内容の記事ですね。別に批判するのはいいんですけど、内容がかなりめちゃくちゃです。どれぐらいでたらめかっていうと、パップスの書類と同じぐらいめちゃくちゃです。こんなん読んでたら頭おかしなるで。一体どんなやつがこんないい加減な記事を書いたのでしょうか。書いたやつの顔を見てみたいですね。と思ったら、記者の名前と顔面が堂々と掲載されていました。自分からセルフ開示していくのか。困惑。記者の名前を出すことはよくあると思うんですが、顔までセルフ開示するのは珍しいですね。めちゃめちゃ自己顕示欲が強そうですね、この記者。記事を執筆したのは、神奈川新聞の武藤雄大という記者です。とりあえず名前は覚えておきました。記事の内容は突っ込みどころ満載なのですが、細かい部分に突っ込むのは別の動画でします。3分だと尺が足りませんので、記事の内容を簡単に言うと、浅野市議は根拠なくコラボを追求しているが、根拠がなく筋違いで、妨害者を煽る形となっている、という主張ですね。ちょっと本当に読んでて頭が痛くなるレベルの記事です。古谷恒平様や北原みのり様が書いた記事と同じぐらい、極めてハイレベルな文章ですね。ちょっと人類にはまだ早すぎる記事です。記事ではコラボに都合の悪いことが、一切書いてないんですよね。浅野市議は特に過激なことはおっしゃっていませんし、普通に会計を調べているだけなんですけど、ちょっとこの記事は印象操作しすぎです。要は浅野市議が普通に会計を調べていて、コラボはなぜかだんまりを貫いている。それだけの話でしょ。簡単に一文で説明できるようなことを、よくここまで悪意のある記事に仕立て上げられるものだなと思わず感心してしまいました。浅野市議のツイートから引用します。本日このような記事とも呼べない一方的な誹謗中傷が神奈川新聞に掲載されました。私は当事者でありますので、記事の全文を表示しても問題ないと思います。投票日直前で反論の余地もないこのタイミング
ミングでの掲載は、神奈川新聞による私への落選運動です。卑怯極まりない行為はこの新聞らしいですが、フォロワーの皆さんの敬願に感服しつつ、まだ話し合えば通じる、いくら神奈川新聞の記者不正でも、人並みくらいの理解力と、最低限の礼儀はわきまえていると考えていた自分の甘さを痛感しております。結局歪んだレンズには正しい映像は映らないように、歪んだ認知能力では、正しく公正に事実を把握することは不可能なのでしょう。公開質問にも、生活保護不正疑惑にも、一切触れないこの記事を書いた理由を、この時期にピンポイントで掲載した理由を、神奈川新聞には答えていただきたいものです。ネット上では次のような意見もありました。コラボにいたしおちゃんが生活保護不正受給の強さされたり、私物勝手に捨てられたり、預けてた現金全部取られた疑惑の部分は、意図的に書いてないのな。浅野文直議員が主に追及してるの。そこなのに、国会で厚生労働省がコラボは不適切な会計処理だったと認めているのに、この記者は自分の思い込みで記事書いてるのか、投票日前にこのひどい内容の記事は悪意しか感じない。神奈川新聞は、正確性に欠ける情報を流す信用に値しない新聞社ですね。ちなみに同じ神奈川新聞の記者の、柏昭子様は次のようにツイートされています。同僚の武藤雄大記者が書きました。選挙に乗じて、コラボに不正があるとの印象操作がなされています。厚労省が3月末に出した通知と矛盾していませんか。この柏記者は以下のような著書があります。日本軍に丸布、教育に介入する政府の対応を問いただす歴史から学ぶとは何か、女性国際戦犯法廷20年、判決証言をどう生かすか日本軍丸奴隷制を裁く、めちゃめちゃ思想強くて草、朝日新聞に FA 宣言で移籍された方が良いんじゃないでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。共産党と強いつながりがある二刀夢の様、本当にいい加減にしてください。ついに朝の市議の落選運動を始めた上、キモすぎとツイートし始めました。大丈夫か夢の、コラボ関係者は夢の含めて、最近一体どこへ向かっているのかよくわかりませんね。仲間にも誰も止めてくれる人はいないのでしょう。悲しいですね。二刀様のツイートから引用します。デマは煽りデマを拡散し、デマと妄想を根拠に、女性支援団体への攻撃を、票集めに利用する政治家が今たくさん出ていますが、その中でも特に悪質なのがこの川崎市議。大台物欲出ましたね。気は確かか夢の、ちなみにこのツイートがあったのは4月8日、神奈川新聞が朝の市議の中傷記事を書いた日と、ちょうど同じ日ですね。朝の市議の主張はデマと妄想で、デマは煽りデマを拡散しているそうです。ガチなのですか、コラボ側が把握しているかどうかは知りませんが、朝の市議は、NPO の会計に強い人物と、タッグを組んでいます。コラボは一般社団法人ですけど、素人が見ても明らかに異常なんですから、知識がある人が見れば、会計の不審な点はすぐに見つかるでしょうね。なので結構コラボとしては、朝の市議の存在は痛いんじゃないかなと。だって最初から朝の市議の指摘に対して、何一つまともに反論できていませんからね。繰り返しになりますが、朝の市議は不正の可能性があるので、公金を使っている以上は速やかに説明して日々を晴らしてください。こう言ってるだけですよ。これに対して二刀夢の様は、デマは煽りデマを拡散し、デマと妄想で女性支援団体を攻撃している、などと抜かし上がっているわけなんですけど、さすがにこれはひどくないですか。会話が全然成立してないんですよ。不正の疑いがあるので説明してって言っただけでこれですから、会話ができないのなら、公金を受け取るべきではありません。選挙ポスターやチラシ、タスキや外宣車にも、コラボ疑惑追及中、などと書いてアピールしている。いいじゃないですか。私なんかはむしろ応援したくなりますけどね。あのポスターを見て発狂するのって、コラボ関係者とコラボ用語クラスただけでしょ。というか、疑惑追及中って、ただの事実じゃないですかこれ。一体これのどこに問題があるんですか。コラボサイドが公開質問状などにも回答せず、朝の市議が再三している質問にも一切答えないから、疑惑が晴れないだけで、コラボ疑惑追及中。って書かれたくないなら、公開質問状に回答すればよいだけの話です。それを一切せずに発表して落選運動を始めるとか、もう意味がわからないんですけど、よくこんな団体に何千万も渡してたな。今すぐ全額返還させろよボケが、不正はなかったと明らかになっているのに、不正と戦うと、コラボがあたかも不正をしているかのような印象付けを、12月からこれまで21回にもわたって、YouTube で配信している。あのさ、夢の、自分に都合の良いことばっかり言うの、いい加減にやめませんか。今住民訴訟でバリバリ争っている最中でしょ。完全に身の潔白が証明されたわけではありませんよ。政治家の公開質問状にも回答していない状態で、不正はなかったとか、冗談はラッピングの色だけにしとけよ。こんなの前代未聞だと思うんですけど、こんな人が当選するような社会なのだろうか。前代未聞なのはお前らの団体だよ。知的障害を抱えた子供がコラボには結構いる。そんな話が二刀夢の様の著書、当たり前の日常を手に入れるためにで記されています。また弱い立場的である若年被害女性は、コラボに支援してもらっているという立場ですから、立場的にはかなり弱いですよね。立場的に強いのは二刀様の方です。そんな状況で、若年被害女性を政治活動に参加させる、たとえ強制参加ではなく任意だったとしても、これはかなり悪質です。立場的に断りづらいですし、まともな教育を受けてこなかった子供、知的障害を抱える
子供を集めて、政治活動をしている時点でダメです。女性支援を謳っている割には、実態として、やっていることがあまりにもえげつなくないでしょうか。二刀様風に言うと、こんな団体が公金をもらえる社会なのだろうか。という感じですね。最後までご視聴ありがとうございました。いやー、今日は朝から大変気分が良いですね。その理由はもはや言うまでもないでしょう。朝の市議が、無事当選しました。いやーおめでとうございます。私も朝の市議の生放送をリアルタイムで見ていました。無事当選して本当に良かったです。やったぜ、成し遂げたぜ。コラボ関係者や神奈川新聞、その他国際活動家の方々は、一生懸命朝の市議の落選運動をしておられましたが、結果はこのざまです。コラボ関係者と神奈川新聞は、今どんな気持ちいい？ふぅー、気持ちいい。はい、というわけで朝から吉毛解放したところで、中川弁護士のツイッターを見てみました。中川弁護士は直々に、朝の市議の落選運動をなさっていましたからね、何か言及しているんじゃないかなと思いまして、4月1日の中川弁護士のツイートから引用します。川崎市宮前区の選挙区の方、ご注意です。コラボに対し、次々に誹謗中傷を垂れ流し続けてきた浅野文奈を、国政にチャレンジすると言いながら、ちゃっかりと川崎市の市議選に立候補しています。当選させてはならない候補筆頭だと思っています。反対候補に投票しましょう。当選しちゃいましたね。ねえ中川弁護士、今どんなお気持ちですか？と私が言うまでもなく、先ほどの中川弁護士のツイートには、朝野市議が当選した後に、大量の煽りリプが飛んできています。気持ちよすぎだろ、クソみたいな騒動が続く中、いい気分にさせてくれてありがとうございました中川弁護士。コラボに対し、次々に誹謗中傷を垂れ流し続けてきた浅野文奈を、と中川弁護士ははっきりとツイートされているわけなんですが、この表現はちょっとまずくないですか？誹謗中傷していないのに、誹謗中傷しているとか言っちゃったら、それはそれで問題があります。中川弁護士、というかコラボ関係者は、どうもオーバーな表現を使う癖があります。例えばいじめだのヘイトクライムだの、思わず失笑してしまうレベルの大げさな表現を使って、なんとか被害者面をしようとします。浅野がコラボを誹謗中傷している、というのもかなりオーバーな表現ですね。というか事実ではないでしょこれ。もし事実なら浅野市議を訴えれば良いんじゃないでしょうか。あとできればどの発言が誹謗中傷に当たるのか、具体的に教えていただきたいですね。大体そんな過激な言い回ししてないでしょ。浅野市議は、むしろ過激な言い回ししてるのは、お前やぞアンバサ野郎、何が誹謗中傷だよ。いい加減にしろよお前、弁護士なら言葉を正しく使ってください。中川弁護士は法律の勉強をする前に、まず国語の勉強をしてください。全く話になりません。今から中川弁護士が大好きな一般論を言いますね。これはあくまで一般論ですが、誰かが誹謗中傷しているというデマを流す行為は、それ自体が誹謗中傷だと思うんですが、どうでしょうか。しかも中川弁護士は普段からこういう感じで、オーバーな表現をツイッターで垂れ流しています。あなたそのうち本当に訴えられますよ。過去のツイートを見る限り、あまり金銭的に余裕がある方には見えないんですけど、大丈夫なんでしょうか。被害者が中川弁護士を集団訴訟する可能性も、まあ今の段階では低いですがなくはないかな。というか集団訴訟するしない以前に、これはあくまで一般論ですが、弁護士がこういうリスクがクソデカの発言を安易にするべきではありません。ちなみに中川弁護士の落選運動に対して、浅野市議ご本人は次のようにツイートされています。多くの人が DM で、某弁護士のツイートをご通報くださいました。日本において落選運動は違法ではありませんが、彼の発信力などを鑑みるに次ほどの影響もないと思われます。少しやる気に火がついた程度ですので皆様もお捨ておきくださいわら。全く相手にされてなくてさ。これでまた浅野市議にちょっと批判されただけで、アンバサはいじめられたとか言い出すんじゃないですかね。勘弁してくださいよマジで。最後までご視聴ありがとうございました。今回は、最近暇空あかね様が、ツイッターでこすりまくっている、堀口秀俊くんについて語っていきたいと思います。堀口くんが、事実陳列ハラスメントを受けるようになったきっかけは、堀口くんのこちらのツイートが原因です。暇空氏が戦争と戦略の天才を自称なさるなら、ぜひ兵学で不動博士号を取得していただきたいですね。近畿大学ご卒業、いやその近大じゃなくて、キングスカレッジロンドンで戦争学を専攻いただいて、その華麗なる実力を拝見したいものです。天才を自称しているくせに、文章がめちゃくちゃ読みにくいんですよね。ライターやって他社から言わせてもらうと、文章がめちゃくちゃ読みにくいというのは、二刀流夢野さんの著書レベルのような状態のことを言います。暇空茜様のネトゲ戦記は、読んでいて読みにくいとかは特に感じませんでしたけどね。文章がめちゃくちゃ読みにくいと感じたのであれば、堀口さんの方に問題があるんじゃないでしょうか。あれでめちゃくちゃ読みにくいなら、夢野の本は読めないですね多分。というか私は文章を書くのに、文章力なんて大していらないと思っているので、みんなツイッターできるでしょ。ツイ
Twitter できるってことは文章書けるんですよ大体の人は。防衛安全保障や国際政治の知識や理解はこれから深めていけばよいとしても、読む聞く書く話す力や考える力が弱すぎる上に、これで天才を名乗っちゃう人間性も低すぎると感じます。それに括弧や句読点の使い方も下手、主語が不明確、読んでいてイライラします。書く力話す力もない。このツイートに近畿大学に失礼とか、学歴でマウンティングするなとおっしゃる方々がいて驚いています。兵学が上で近畿大学が下とは一言も述べていません。しかし近畿大学に戦争学科や戦争学専攻はありませんよね。戦争と戦略の天才の見事な活躍を近くで拝見したいと思うのは自然でしょうに。多いですね。いきり散らかしてますね。お調子をおぶっこきになられていますね。なお堀口さんはリプ欄を封鎖して反論できないようにした上でいきり散らかしておられます。反撃が来ないようにした上でいきり散らかすとかダサすぎて笑う。ツイッターで痛い人って結構いますけど、リプ欄封鎖した上でここまで生きる人は、なかなかいないですよ。なんかもうこの時点で、勘の良い人であれば察していたでしょう。リプ欄封鎖して煽る奴がまともなわけないです。で、暇空茜様は、堀口秀俊さんまとめスペース無限延期編、というノートの記事を作成して堀口くんに関する情報をまとめています。あの記事、見るたびに毎回情報が追加されてて、草生えちゃう。同記事の好きブックマークの数は、3270件に達しています。いや多すぎるやろ。3000人以上が堀口くんの投稿をリアルタイムで追っているのか困惑。というわけで堀口くんの記事は暇空茜様のノートの中でも屈指の人気記事になっております。よかったね堀口くん。自己顕示欲強そうだから嬉しいんじゃないですか。堀口くんのツイートから引用します。暇空茜氏は君は誰に何をしてほしいのと尋ねてきました。私の要求はシンプルです。憶測妄想や決めつけ思い込みに基づく他人の誹謗中傷や個人攻撃を中止せよ。名誉毀損や侮辱に該当する発言の数々を撤回削除せよ。今まで傷つけてきた人たち全員に丁重に詫びた上できちんと償え。あのすみません、全部ブーメラン刺さってませんかこれ。堀口くんはコミュニケーションがうまくできないタイプなので、これまでにも炎上騒動を起こしています。そもそも初手でいきなり暇空茜様を煽っているわけですから、謝罪を求めるならまず自分が謝ってから相手にも要求するというのが筋でしょう。そして堀口様に関する情報が現在次々と発掘されていて、その中には結構面白いものもあるんですが、内容があまりにもセンシティブすぎて動画にするのをためらうレベルのものが多いです。堀口くん、君の過去がセンシティブすぎて監禁できないんだけど、どうしてくれんのこれ。こっちの事情も考えてよ。呆れ。最後までご視聴ありがとうございました。コラボ弁護団の中川弁護士がまた意味不明なことを言い出しました。本当に大丈夫ですか、心配。中川弁護士のツイートから引用します。コロアキーパもどこかから金もらって妨害に来ていた疑惑が濃厚ですし、これ普通に金が絡んでいる感じになってきましたね。コラボ叩き。おお、これはこれはなんか不穏なことを言い始めましたね。どうしちゃったんですか中川弁護士。もしかしてストレスのあまりダークシュナイダーに目覚めちゃったんですか。覚醒しちゃったんですか。そもそもコロアキ様がなるから金もらってるって言ってたのって、あれどう考えてもふざけて言ってるでしょ。表情とか言い方からして相手をバカにするために言ってますよあれ多分。つーか本当に金もらってるならわざわざ正直に金もらってるなんて言うわけねえだろ。もしかして中川弁護士はあの発言を信じているという可能性も。いやそんなことある。でも中川弁護士ならガチで信じてるかもしれへんわ。確証がないわ。言及すんのやめとくわ。暇空茜様のツイートから引用します。アンバサ先生がサーバル君弁護士死亡と手に手を取り合って悲願に旅立ってしまわれた。僕は見送るしかできなかった。夢のコラボやめろ。これぞまさに、夢のコラボですね。超えちゃいけないライン、考えろよ。アンバサ先生このまま行くと、もうシャレにならない状態になってしまいますよ。早く戻ってこられると良いですね。それでは中川弁護士に対する皆様のコメントを、一部紹介します。皆様たくさんのコメントありがとうございました。紹介できなかった方々もご協力感謝いたします。親分の意向を重ね切る、下っ端のようなムーブ、前のアイコンの方が良かった。解雇中、自分が絶対に正しいという結論ありきで話をしてくるから、弁護士なのに理論的な話ができない。行動の大胆さや過激さに潮が追いついてないって恐ろしいことなんだなって、本能のままに生きてるんだろうなって思う。なお白紙答案2回、弁護士についてよく知らない人が想像する弁護士を体現したような人、もしくは弁護士は理由がつけば何をやってもいいと勘違いしている人、最近マスパマル君と同じ末路をたどるのではないかとちょっと思ってる。間違いなく自分より頭いいはずなのにやってること愚かすぎて目も当てられない。癒し系のアイコンにしとけば何言っても許されると思ってそうと言いたかったが変わってしまった。ぐぬぬ。刑事告発されて警察が介入するのがよっぽど嫌なんだろうと思う。弁護士本人についてはもともと自己憐憫の強い人なんだろうなという感想。 Twitter で注目されるようになり気持ちよくなって自分語りしちゃう。コラボなくなると仕事なくなるから
から必死だな。警備員の仕事を失いたくないんだな。そっち、普通は弁護士優先するのに、仕事が丁寧すぎて、データベースすら作れないくらい仕事が来ないのに、弁護士なのに法律に疎いのなんとかしてほしい。根底にあるのは強い劣等感で、その劣等感に向き合いきれずに、他者を攻撃することで自己正当化しようとしているかわいそうな人。彼のやっていることは的外れすぎると思う。自分が輝くためには何をすればよいかを見つけたんでしょう。弁護士よりも、イデオロギーに支配されてはダメという見本。人に迷惑をかけないように行きましょう。まあ弁護士資格取れるだけあって頭は良いんだろうけど、頭が良いと一口に言えないくらい、いろんな人がいるんだなとつくづく思う今日この頃。頭が良いから一般的な常識も持ち合わせているとは限らないことがよくわかりました。弁護士がそんなに偉いのか、行動が人としてなのか弁護士としてなのか、講師がわけわからなさすぎて、最近心配になるレベル。Twitter から一度離れて自分を見返してほしい。なんで弁護士アンバサなんだ。中川弁護士個人より国会で厚労省の官僚がコラボに不適切な会計処理ありって言っちゃったので、今後セブンナイツはどう見通しと団体の正当性を立証していくのかが見物ショー。また懲戒請求を受けるようで、仕事がなくてかなり困窮してるのか先鋭化しきってるな。ぼっちにはぼっちなりの教授がある。他人を間違った情報で貶めていつに入るような集団に組み込まれるくらいなら一人でいる方がマシ。浅野さんの妨害をする前に、自身が弁護されているコラボの疑問点や不正だと思われている点に答えたら良いのでは。最後までご視聴ありがとうございました。川崎市議の浅野文直様が無事当選しました。おめでとうございます。浅野市議のツイートから引用します。暇空さんありがとうございました。思いがけない攻撃もありましたが、暇空さんの立ち向かう姿を見て、今回の統一地方選挙で多くの志ある人たちが立ち上がると思います。当選はゴールではなく、言論の戦場に赴くためのライセンスです。引き続きどうぞよろしくお願いします。当選いたしました。早朝から一緒に駅に立ってくれた有志、事務所を支えて活動してくれた講演会、そして信じて激励し続けてくれた全国の皆様、ありがとうございました。 Twitter、YouTube のコメント、 DM すべてしっかり目を通しております。親身になっていただいた皆様、心の底から感謝しております。7期目の当選、そして初めての学びの選挙でした。選挙は終わりましたが、不正との戦いは始まったばかり。頑張ります。感謝。川崎市議会議員浅野文直。浅野市議は WBPC や LGBT 法案に関する一連の利権問題を心理権構造と呼び、今後この心理権構造と戦っていく上では、地方議員の立場では限界があることを実感したため、国政に挑戦されるそうです。講演会への加入や政治献金も受け付けていますので、浅野市議を応援したいという方は概要欄のリンクから飛んでください。それでは浅野市議の当選に関する皆様のコメントを一部紹介します。皆様たくさんのコメントありがとうございました。紹介できなかった方々もご協力感謝いたします。当選されて何よりです。これからもコラボや左側の人たちの不正を追及するために戦ってほしいです。誹謗中傷などの有言非語に惑わされずに、ちゃんとした考えを持って投票した人たち、グッジョブ。本当に良かった。なりふり構わない不正追及潰しにも負けず、これからも WBPC も問題に立ち向かってほしい。現在がネットを利用して自分でいろいろな情報を取捨選択できる時代だからこそだと思うし、情報が新聞やテレビだけだったら落選していたかもしれない。妨害に屈することなく当選、ただただおめでとうございますの一言。初めて住んでるところ以外の選挙結果が気になってニュースとかチェックしてました。浅野市議にはこれからも頑張っていただきたい。正しい認識と理解を得ているようで安心したドン。むしろ後押しになったのでは。これはまともな人に投票しておかないとヤバいと危機感を与えた。夢にゃんの落選運動がむしろ応援。弁護射撃に爆笑。ちゃんと国民に WBPC 問題を伝えてほしい。新聞などのメディアの影響力が低下しているとわかる結果でしたね。これによって党ではなく議員個人の思想を重要視した投票が増えたら政治は変わるかもしれない。今回の件を気にして選挙に落選運動防止を盛り込んでほしい。二党さんたちが騒いだおかげでさらに名前が売れた説、自分の選挙区関係ないのにネットで速報を調べてた賞を通ってくれて本当に良かったと思います。夢にゃんを支持してる人ってやっぱり少数だという事実が明らかになっただけだった。正義は勝つ。神原はじめ弁護士はおっしゃられた。正義は勝つ。純粋に良かった。落とすために動いてた連中が悔しがってるのが目に浮かぶけども、これから一層攻撃が激しくなりそう。他にも言及する議員が増えて手が足りなくなればいいのに。この世に悪の栄えた試しなし。今回びっくりしたのが、新聞などの機関紙が特定の人を名指ししての落選運動をしても OK というのが、明らか祝いのネガティブキャンペーンが逆の作用になる結果が余計に喜ばしいと思いますよ。やったぜ。極めてめでたい。コラボ側が勝手に宣伝してくれるんだもん、負けないわな。6期目ということもあり、あっさり当確出るものかと思っていましたが、それなりに時間がかかったところを見ると、やはり投票日前日の神奈川新聞のネガキャンが年配世代に聞いていたということか。落選運動をしていた人たちの歯ぎしりが聞こえてきそうで、今日も飯がうまい。地元の有権者はちゃんと普段から見てるのよ。おまけに地盤は川崎有数の高級住宅街抱えとる地域だし、簡単に先頭記事で投票先変えるような人たちじゃないわな。知名度もあり、務めを果たそうとする人にはおのずと結果はついてきます。当確直後にアンバサ先生へ吉報を届けしました。レーベルが違うんだよこの野郎。これが奴らが支持されていない証拠。よくやった。神奈川県民は、神奈川新聞は病院や床屋でしか読みません。いよいよもってオールドメディアの存在意義がわからなくなりました。落選運動が広がりそうになった直後に、それを理論的に反論する動きが広がったことが、浅野市議にとってプラスに働いたと思う。浅野氏は当選中継で結構福祉の闇を話してましたね。
あちらは浅野氏の今後の動きによほど危機感あるんでしょう。候補者が違法行為が判決などで確定している状況下で落選運動というのは否定しない。でも浅野市議に対するのはデマとバリ雑言でしかない。そろそろ裁きの鉄槌が必要なのでは。当然の結果、当選したことは喜ばしいですが、得票数が減っていること、他の政党の伸びからも影響はだいぶ大きかった様子。やはり投票する層には届きにくいのだろうな。卑怯卑劣な左側の人たちに騙されずに票を入れてくださった素晴らしき川崎市の人たちに感謝ですね。最後までご視聴ありがとうございました。今回は、共産党と強いつながりがある、コラボ弁護団の太田恵子弁護士について、取り上げていきたいと思います。太田弁護士といえば、ついフェミ方面での活動でもそこそこ有名ですが、思想もなかなか尖っているようで、日本共産党の公式動画にも出演されています。その動画で太田弁護士は、痴漢の被害があまりにも軽く扱われている、共産党は具体的に動いている議員が多い、爆心してほしい、と共産党のジェンダー活動に、エールを送っています。邁進じゃなくて、爆心するのか。困惑。ちなみに以前、元共産党関係者が、女性に対してレマルプ計画を立てている、と脅迫し逮捕された事案がありました。ジェンダー政策を頑張る前に、おめえらの党の奴らをなんとかしろよ。痴漢どころの騒ぎじゃないでしょ。何を考えているんですか一体。共産党のコンプライアンスはどうなってるんですか。でも共産党がもし仮に与党だったら、そういった事件ももみ消されていた可能性があるんですよね。なのでジェンダー政策とか言われても、そもそも人権もクソもないような共産主義思想なんですから、全く説得力がないというか、単に票が欲しいだけなんだろうなという感じでございます。暇空あかね様のツイートから引用します。コラボ代表二刀夢野さんと、強いつながりがある共産党に投票しても、痴漢はなくなりません。痴漢撲滅新法って言って、痴漢対策 NPO や一般社団法人に、公金が流れるようになるだけだと思います。痴漢撲滅新法は草、何でも新法ってつければよいってもんじゃないんですよ。でも共産党なら本当にありそうですね。そもそも太田弁護士ってついフェミですよね。ついフェミなのに共産党とつるんでるんですか。共産主義はジェンダーや平等といった概念から最もかけ離れた思想だと思うんですけど、まあでも彼女もセブンナイツの一員ですから、赤くても多少はね。日本共産党のツイートから引用します。統一教会と政治の関係を断ち切ろう。統一教会の早期解散を求める意見書が、自民維新系会派と公明党の反対によりストップされた自治体も、私たちなら一切癒着なし。自民党が統一教会とズブズブでドン引きしていたら、共産党がもっとヤバいのとズブズブだったわけなんですが、こちらの予想をはるかに下回ってくるの、やめてもらっていいですか。もうハードルが地中に埋まってる状態なんですよ。それなのにさらにその下をくぐっていくのはやめろ。ちなみに太田弁護士は、リーの記事にて、次のように語っています。太田お兄ちゃんは性教育用に作られた漫画などを、熱心に読んでいるので性感染症って何？イマルって、ママルターベーションって何？って日常的に聞いてきます。聞かれた時は、こちらも理科の授業のように教えて、小学生のうちはまだナチュラルに話せる時期なので、早めに正しい情報を教えておく方がいいですよね。いやまあ確かに性教育は大切なんですけれども、私がもし太田弁護士の息子の立場だったら、これを堂々と言われるのはちょっときついかな。そんなに問題のある発言というわけではないと思うんですが、もうちょっと息子に配慮してやれよと。かわいそうやろ息子が。エコーニュースのホムラちゃんの、太田弁護士に関するツイートを引用します。2014の太田恵子弁護士、ジャパンタイムズ記事、この辺から急に露出が増えるわ。YouTube 動画といい、悪く言えばマドンナでみこしなのかもしれないけども、太田恵子さんの露出増加、周囲が引き立ててプロデュースした要素、見逃したらダメだわね。2015年、今の事務所に来ての自己紹介は、丸差別、丸暴力の問題を解決したくて弁護士になったとあるでも前の事務所にいた頃のニュースレターは、一般的な再建法だったり、憲法全般でフェミ要素はあんまない、離婚後の年金とか、家族法の話もあるけど、フェミニズムドンピシャの話ではないわ。あくまで可能性の話ではあるんですが、夢の持つイフェミ関連の話題をし始めたのは途中からなんですよね。あんな地獄みたいなフェミツイートしてて、それがもし仮に注目を集めるための手段だとしたら、決して許されるものではありません。ガチ切れ。他にもツイフェミの過去ツイートを掘ってみると、ファッションツイフェミが見つかるかもしれませんね。最後までご視聴ありがとうございました。コラボ最強弁護団、懲戒請求に強い弁護士こと中川拓弁護士。最近の中川弁護士はものすごい勢いで爆弾発言をしまくっていて、全く動画化が追いついていません。なので面白いツイートがあっても、実は結構おもらししています。なんだろう、こっちの動画化が追いつかないペースで名言を残すのやめてもらっていいっすか。笑い。あとどうでもいいんですが、なぜか中川弁護士のアイコンが前のアイコンに戻っていました。一体どういう心境の変化なんですかねこれは。困惑。しかしこっちのアイコンの方が私は好きです。それでは中川弁護士のツイートを引用しつつ話していきたいと思います。よく知らないなりには桜井ウイローさんの方が印象は良かったですね。ナザレンコ氏がどのようなツイートで開示請求を予定しているのか分かれば感想が変わる可能性はあります。ナザレンコ氏のことも桜井ウイローさんのこともよく知らないのですが、ここまで言っていても仕返し請求すら通らなかったり、通っても裁判で敗訴されたりしたら笑ってしまいそうです。こちら2月18日のツイートです。しかし4月に桜井ウイロー様の IP 開示が通ったことをナザレンコ様が報告し
しています。いや、本当に通ってて、こっちが笑ってしまいそうですよ。笑ってしまいそうっていうか、実際笑ってるんですけれども、まあ桜ウイロウ様はやりすぎ行きすぎでしたから、あれはしょうがないですね。っていうか津田大輔などの左派系の方々が、次々と手のひら返しして桜ウイロウ様を見切っていたのに、そこで見切らなかった中川弁護士はさすがです。しかも見切らなかった理由がよく知らないから、というね、浅野市議に対して、それは選挙戦略を間違えているということなので、胸を張って言えることではありませんね。私も、川崎市の選挙でまでコラボ叩きをしている貴殿は、もはや名誉毀損行為が目的化しているのではないかとすら思うほどです。川崎市宮前区で、浅野文奈は落選すべき議員の筆頭、登場しない方が良いです。こちら4月参加のツイートとなっております。しかし後日、浅野市議は当選してしまいました。後になってことごとく、中川弁護士が恥をかくという展開が続いていますが、なんか気の毒になってきたのであまり煽らないようにします。なおこれはあくまで一般論ですが、何か言われるとすぐ名誉毀損だ、誹謗中傷だなどと言って、過剰にオーバーな表現を使って相手を攻撃するのは、もはや名誉毀損行為が目的化しているのではないかとすら思うほどです。よそごとながら、書きスクショを見る限り、暇空弁護団はちゃんとカンパ金拠出者に向けて、カンパ金の法的性質の説明や疑問点に対する説明をしないとまずいんじゃないか。コラボの裁判費用カンパの方はどうなんだという引用 RT があったのでブロックしておきましたが、こちらはもともと組戻しに応じるとは書いていませんし、内訳を公表するとも書いていません。活動状況は随時ご報告してまいります。現在特にトラブルは発生しておりません。あと裁判費用のカンパについて上記の程度のことは私でも書けますが、基本的には弁護団が直接関与しているわけではなく、コラボが集めているカンパですので、私に聞かれても困りますよ。暇空氏の場合、守る団のお墨付きというお話のご様子なので弁護団が説明した方が良いのではということです。ちなみにこちらの中川弁護士のツイートは、普段は墓地にいます。暇アノンは即ブロック、とプロフィールに書いてある。実際アカウントに対する引用率です。あの中川弁護士、引用率したり RT するアカウントは、もう少し選んだ方が良いですよ。あくまで事実だけ陳列すると、中川弁護士は、普段墓地にいる人物の投稿を引用率した上で、その投稿に便乗して批判をする人物だということです。ちなカンパについてですが、暇空茜様に1万円カンパした身としては、内訳を公開するかしないかとかは、まさなおどうでもいいです。私は他の方にもカンパしていますが、そもそも自分が信用できる人にしか最初からカンパしていないので、使い道とかは特に気にしていません。一般男性のカンパの使い方を気にしている暇があるのなら、東京都に領収書を提出してもらえませんかね。カンパじゃなくて公金なんですよあれ。違いわかってますか。最後までご視聴ありがとうございました。暇空茜様が、菅野田元様を、提訴したことを発表しました。例によって訴状が、有料ノートで販売されています。ほとばしる証拠パワーを感じる。今回の訴状では、お排泄物という言葉が訴状の中で、25回ぐらい登場するらしいですね。いかにも菅野様らしいなといったところでしょうか。うんこ、ちんちんなどの、小学生並みの下ネタで喜ぶ私としては、これは買うしかないだろうと思い、今回初めて有料ノートを購入しました。まあこれは半分冗談で、昨日はちょっと時間もあったので、まず菅野様がどんな人物か簡単に説明すると、カンパを着服したり、DV でアメリカで逮捕状が出ていたり、強制わいせつ未遂罪で書類送検されたりしている人物です。バリバリの左派系で、芝木隊の元幹部です。思考レベル的には芝木隊のだと一緒ぐらいの人間ですね。菅野様は思考レベルがあまりにも低すぎて、平均レベルの人間と話が通じないタイプです。彼が話しているのを見るとわかりますよ。さてそんな左派系の星が提訴されたということで、いやー嬉しいですね。今後の裁判が楽しみです。ちなみにクッソどうでもいいんですが、菅野様はネットに強い弁護士の、唐沢隆弘とお友達です。唐沢隆弘くん、付き合う友達は選んだ方がいいぞ。ここはネットに強い弁護士の力が必要なのではないでしょうか。菅野様は今すぐ唐沢を雇うべきです。一般男性対一般男性の裁判の始まりや、さてそれでは、500円で買った対菅野様の訴状を読んだ感想を話していきたいと思います。と言っても有料部分はあまり引用しない方がいいかなと思うので、紹介するのが難しいですね。本来であれば引用しながら紹介して、面白さを共有していきたいところなんですが、今回は感想のみ語るという形になります。まず訴状って普段読む機会がないので、こういう感じなんだなと勉強になります。暇空茜様の方針としては、弁護団に投げて勝率5割以上あれば訴える方針、とのことですが、これはどう考えても5割以上あるんじゃないかな。というか、菅野様の発言がヤバすぎるんよ。順法意識のかけらもない発言、生放送だから何言っても良いと勘違いしてるんですかね。いい歳して何言ってんだこいつ、本当に恥ずかしいおっさんだな、と思いました。こういう感じでギリギリのラインを考えつつ、発言していくことが現在のインターネットでは求められているのですが、菅野様はもう完全にライン超えてます。しかも罵倒のセンスが小学生並みで、全く知性を感じません。あまりにもオセンシティブすぎて、菅野様の発言はほとんど YouTube では紹介できませんね。いい歳してこんなお下品な罵倒をするおっさん、なかなかいないよ。何がレイシスト芝木隊やねん。まず自分の発言を見直せよ。また訴状では、弁護士が書いたと思われるオフィシャルな文章と、菅野様の発言を書き起こした、くっそ汚い文章が混在しています。その対比が面白かったですね。くっそ汚いお排泄物と、くっそ綺麗なものの対比で、
菅野様の発言がよりお下品に感じられます。菅野様のくっそ汚い発言に対して弁護士がご丁寧に発言を拾った上で、これはこういう理由で事実と異なり原告の名誉を貶めているという感じで律儀に説明しているのが面白かったですね。あまり訴状とか読んだことないんですけど、訴状の中身を排泄物が25回ぐらい含まれている訴状はかなり珍しいんじゃないでしょうか。なのでうんこチンチンで笑える人は今すぐこの訴状を500円で購入しましょう。菅野様の発言の書き起こしも添付されています。この人ガチでヤバいな、逆になんで今まで訴えられなかったのという感じですね。小物だったから見逃されていたのかな。あと長い生放送をちゃんと全部見てる人もほとんどいなくて、今まで大した問題にならなかったのかもしれませんね。生放送でボロッと言ったことは後になってからなかったことにはできませんので、生放送は一発勝負です。菅野様にはその意識が全くなかったらしい。最後までご視聴ありがとうございました。元芝木隊幹部菅野保様が暇空茜様に提訴されました。まさかのチョイスに笑うしかありません。久しぶりに菅野様の名前を聞きました。存在自体を長らく忘れていましたから。菅野様がどんな人間か知りたい場合は YouTube で立花隆史菅野保などと検索すると、立花様とバトルした時の映像が出てきます。あれ本当に草生えた。立花様ってバリバリの過激派なんですけど、頭はかなり良いじゃないですか。一応政治家ですし場数も踏んでいるし、立花様を口で言い負かすのはかなり難しいです。世間一般の人間だったら立花様を相手にした時、立花様に一方的にベラベラ喋られて圧倒されてそのまま押し切られてしまいます。しかし菅野様は全く話が通じないので、そもそも会話がほとんど成立していませんでした。ですから直接対決はただの時間の無駄でコントみたいになってましたね。このことからわかるのは、立花様のように口が回るタイプは世間一般レベルの人間は圧倒できるものの、相手の思考レベルがあまりにも低い場合は話が通じなくてやり込めることができないということです。今回の提訴によって菅野様は悪い意味で知名度が上がるでしょうね。ふぅ気持ちいい。それでは皆様から寄せられたコメントを一部紹介します。皆様たくさんのコメントありがとうございました。紹介できなかった方々もご協力感謝いたします。あの人なら LINE 声の発言しまくってそう。今後の展開が楽しみ。裁判係争中に逃亡したため FBI に逮捕されるので二度とアメリカ領に入れない男。漫画や小説なら担当編集に怒られるキャラ設定。常識のある人間ならそこまではしない。悪役でもリアリティが足りない。昔から超えてはいけない LINE を平気で超えてくるから提訴されても不思議はない。超えてはいけない LINE で反復横跳びではなく幅跳びをするやつ。今までその団体の関係者たちが逮捕や提訴などをされてこなかったことが不思議です。やっとかといった感じです。ちょっと調べて Twitter の書き込み見たら超大物でした。左右ともども嫌われていてなかなか稀有な存在ですね。ノイホイがなんか受けるガチモンのヤバいやつだった。2回くらい内閣を終わりにする爆弾を持つ男が参戦強制。アメリカに二度と入国できないだっけ。森友問題の時に政権が5回吹っ飛ぶようなネタ持ってるとも言ってた気がする。とりあえず誰でメタンさんの動画であれなことを言っているのだと知りました。知りたくはなかったけど、伊賀原会見から Twitter 覗くようになった程度なのでよくわかりません。ついでに菅野官をアメリカよって全然知らなかったけど、チラ見でも濡れてにあわレベルで訴えたら勝てそう。菅野氏お久しぶりって感じですね。今度は暇空怖い。抱っこしてトレイヤーに迫るのか。菅野くんは日本会議の会員面々より地獄に落ちろと恨み続けられているからな。真実は小説よりもきなり落ちていく人。芝木隊員が平等拡散している。対象が日本人というだけでトリロジー的には同じ人種だってのがめっちゃ笑える。超ウケる。石垣のりこ議員が再度掘り起こされてる。まさかの菅野保つ。石垣のりことの件以降話題に上がってませんでしたが、陰で通常運転だった模様。誰が知らんけど好き好んで暇空さんに絡みに行くやつって大体あれよな。正直ヤバい人だなって思った。関わってはいけないなって。ノイホイ様ですね。しょノイホイ生きとったんかわれ。親懐かしいな。盛りかけ騒ぎの時にマスコミに持ち上げられたが、結局何も出なくてなんだ口だけか役に立たねえなと舌打ちされたやつだったっけ。久しぶりに表舞台に立てて嬉しかろうな。活動家で元芝木隊でその他にもあれやこれやこっち系の人って決まって自分のことは棚に上げがちですよね。正直いいぞもっとやれいの感想ですが、ノイホイとか正直忘れてた。せっかくなら仕留め切ってほしい。菅野ってまだ30歳前半だろうに。都合に完全に奪われちまってる。違う、あの人はボロ負け確定やろな。芝木隊の小物衆が漂う人物。暇空さんがどんな人か大体わかっているだろうに、どうして喧嘩売るような言動をという疑問ですな。彼が暇空氏に対して発言したら当然訴訟になりますよね。芝木隊ですら追放したある意味無敵な人だから対戦が楽しみです。しかし何なん、あの人他の時事系動画でチラ見したが、あやダメだなう。菅野保さんって誰というのが一番の感想でした。ごめん誰こいつ、マジで知らぬ顔。最後までご視聴ありがとうございました。暇空茜様の粘着アンチがスペースから逃亡した挙句謎の言い訳をするという事案が発生しました。別にスペースでないのは自由なんですけど、なんで断るときに謎の言い訳をしたりといちいち面白いムーブするんですかね。周りから笑われないと気が済まないんでしょうか。笑われる才能だけはありますね。スペースから逃亡したのは高木健一というアカウントです。結構前から暇空茜様に粘着しているアカウントですね。暇空茜様のツイートをスクショで貼り付けて、暇空茜が〇〇と言ってるぞとかいうツイートを一日に何十回もしていた人物です。最近はスクショを貼る頻度を減らして、変な人のツイートをRTしたり
トゲッターにコメントしまくる機会とかしています。一時期そこそこバズっていたんですが、やはり高木健一というアカウント自体には、特に何の魅力もないため、最近のツイートはリツイート数が10もいかないぐらいですね。大した影響力はないです。訴える価値もないぐらいの小物ですね。いちいち言うまでもないことかもしれませんが、高木健一はバリバリの左派系ですね。共産党議員のツイートを RT したり、共産党議員に応援のメッセージを直接送ったりしています。なんでコラボを擁護する人って、そっち系の思想の人ばっかりなんですかね。左派系じゃない人でコラボを擁護している人を見つけるのはかなり難しいです。暇空あかね様のツイートから引用します。スペース来いよ、来れないのか。まだですか、解除してます。ちなみに予定くれれば合わせます。2週間後とかでもいいですよ。スペース提案おじさんとかした、暇空あかね様、高木健一様とのスペースはちょっと見たかったですね。あいつ絶対話通じへんやろ。しかし高木健一様は結局スペースには参加しませんでした。残念です。参加しないだけなら、まだ良いじゃないですか。別に強制することはできませんから。しかし面白かったのは、高木健一様のその後のムーブです。マジでクソダサいムーブをしておられました。安いプライド保つのも大変だな、と煽られた高木健一様は、しかし私が批判リプを送ったら、暇空あかねはまたブロックしてきましたよ、と返信しました。暇空さんブロック解除されてるみたいですよ。早く参加してください、というリプに対して高木健一様は、暇空あかねは、またも一方的にブロックしてきてるんですよ。私は普通にリプライしただけなのにな、と返信しています。しかしこれ微妙に虚言が入ってますね。なんだろう、嘘つくのやめてもらっていいすか。時系列としては、スペースに参加できるようにと、まず暇空あかね様が、高木健一様のブロックを解除しました。しかし暇空あかね様が30分ぐらい待っても、高木健一様がスペースに参加しなかったため、暇空あかね様は次のようにツイートされました。高木健一さんに切ったのに、スペース来なくてキモいんでブロックしました。スペースやるならいつでも解除してあげるので、よろしくお願いします。ブロック解除したのにスペースに来ないから、再度ブロックしたわけですね。それなのに高木健一様と来たら、暇空あかねにブロックされているので、スペースに参加できない、とても言うような雰囲気を出しています。いや普通に堂々と参加しません。って言った方がいいでしょ。なんでこんなクソダサいムーブをかますんですか。多分謎のプライドがあって、堂々と拒否することはできないんでしょうね。いやーこれは恥ずかしい。変なプライドを出すから余計に恥をかくという一番恥ずかしいパターンです。なんなんですかねこれ。堀口くんもそうなんですけど、なぜ嫌です参加しません。というシンプルな一言が最初から言えないのでしょうか。明らかに現実でのコミュニケーションでも、難がありそうな人物ですよね。ちなみに高木健一様は、もともとは正式アロン様に対して批判的だったにもかかわらず、暇空あかね様が青式と敵対したら、青式にすり寄っていくという、ベルトルトもびっくりの腰巾着野郎です。こういう恥知らずな人間たまにいますよね。浦部くんとかもそうですけど、お前らは恥という概念を知らないのか、と言いたいですね。最後までご視聴ありがとうございました。コラボ最強弁護団、懲戒請求に強い弁護士こと、中川拓弁護士が、当選した浅野市議をブロックして逃亡するという、悲しすぎる事案が発生しました。ちょっとアンバサ先生、最近いろいろやりすぎでは、やりすぎ行きすぎで全く動画化が追いついていません。頭おかしなるで、浅野市議といえば、昨年からコラボに対する追及を行っていて、コラボ側は公金をもらっている立場でありながら、まともに一度も説明をしていません。そんな中、コラボ関係者たちが次々と、浅野市議の落選運動を始めました。あまりにも姑息すぎて草、いやいやコラボ関係者の皆様、落選運動をするよりも先にやるべきことがあるでしょ。まずは浅野市議の公開質問状に回答しましょうよ。公開質問状を無視しといて、落選運動を始めるとか、もう半分お笑いでしょこれ。何やってるんですか。中川弁護士のツイートから引用します。浅野文奈は当選させたらヤバい候補筆頭なので、宮前区の住民の皆さんはぜひ、こいつを落選させてほしいですね。我慢我慢我慢。不正疑惑とか言っているのも君たちのお仲間だけでは、とかしかも川崎市と関係ないのでは、とか国政行くんじゃなかったの、とか突っ込みどころだらけですね。がっつり落選してほしいです。あー中川弁護士、これ多分浅野市議の動画を見てませんね。コラボは川崎市から委託保護費を受け取っていますよ。というか中川弁護士、コラボの活動をきちんと把握していない可能性が浮上しました。私の名前を出していただいて全然構いませんよ。浅野文直殿、貴殿が1月にぶち上げた青少年保護団体設立の話は、決意表明から数ヶ月してもまだ団体名の募集をしているだけですか。これはあくまで一般論ですが、暇などっかの弁護士と違って、政治家は非常に多忙の身ですから、時間がかかるのはある程度致し方ないでしょう。っていうか文句を言うポイントがずれてるというか、ちょっとおかしいですよね。そんなことに文句言ってるのアンバサ先生ぐらいですよ。興味深いのは、神奈川新聞から誹謗中傷を受けたとか、卑怯極まりないとか格闘を受けしてしまうのですね。記事の内容は、事実に沿って冷静な筆致で書いていると思います。むしろ選挙に資する有益な記事でしょう。貴殿の投稿がむしろ報道の自由に対する攻撃では、浅野は落選すべきです。川崎市宮前区。やはり脇が甘いですね、中川弁護士。コストコのケーキより甘いですね。神奈川新聞の記事はガチでクソなので、言及しない方が良かったですよ。あのクソみたいな中傷記事を肯定しましたね。ありがとうございます。これで現地が取れます。
ました。さすが中川弁護士です。筋違いの疑惑追及、乏しい根拠、正しいに浅野文直氏がやってきたことそのものではありませんか。勝手に疑惑だの涙の言い始めた上、コラボの相関上元帳を見せろなどと同様にも感じるような要求をしてきていましたね。議員の権力の使い方を間違えています。川崎氏はぜひこの方は落選させてほしい。なお、当選してしまった模様。その後、浅野市議は中川弁護士からブロックされました。浅野市議は、なんで、笑い、と困惑していました。まあ中川弁護士のブロックは、粘着するぞという合図みたいなものなので、これからも粘着するんじゃないですかね。多分、アンバサ先生がまた浅野市議に対して、変なツイートをしていたら、動画でこすっていこうと思いますのでよろしくお願いします。ちなみに中川弁護士による、白紙の負け惜しみがこちら。浅野文直、得票数を見るとあわや落選もありえないではなかったレベルだったのは、どちらかといえば安心した。当選したのは残念であるが、ここ数ヶ月の浅野の行動はむしろマイナスに働いたと見るのが自然だろうと思います。昨晩に開票速報を見た時はまだ接戦だったし、浅野も内心ヒヤヒヤしただろう。いやもう悲しい、面白いを通り越して悲しいですよ。私は一体何を言っているんですか。あなたは内心ヒヤヒヤしていたのはどう考えてもアンバサ先生の方なんだよな。というわけで浅野市議は無事当選しましたので、中川弁護士応援ありがとうございました。最後までご視聴ありがとうございました。